よし、今日からな、ここでしっかり反省するんだぞ。はい。今日から夢の一人暮らしか。状況か。これつまらないもんなんですけど。状況かってんだ。なんだこれお前。どっから持ってきたお前の。反省してんのかお前。はい、すいません、監視さん。監視さんっていうのもなんか堅苦しいですね。カンちゃんって呼んでいいですか。いいわけねえだろ。いいわけねえだろお前は。自分の立場分かってるかお前は。はい、囚人です。そうだよ。だから、シューちゃんって呼んでください。分かってねえだろ、お前。なんでお前をシューちゃんって呼ばなきゃいけねえんだ、俺が。カンちゃん。カンちゃんって呼ぶな。なんだ、カンちゃん、シューちゃんの中って。おかしいだろうが、お前は、ったく。で、お前は、何をやったんだ。何やって捕まった風に見える。コンパ勝つんだよ。なんで俺で当てなきゃいけねえんだよ、お前。巻き巣やってんじゃねえか。今となって、なんであんなことしたんだって。あの時、別の家に入ってれば。反省してねえだろお前。全然反省してねえなお前。だけんじゃないよ。しっかり反省するんだよ。ここでしっかり反省して罪を償って一刻も早くここを出るんだ。お前のお袋さんも悲しんでるぞ。お袋。お袋さんはどこ住んでんだ。三つ隣の牢屋です。親子でか。何してんだおめえんとこや。遺伝です。遺伝じゃねえだろうがお前。どんな DNA だったく。監視さん、なんだよ。手紙が書きたいんだ。手紙が書きたい？何急にタメ口になってんだ、軽くお前この野郎。手紙書きたいのか。よし、じゃあほら、紙とな、ペンあるから、今のな、この反省した気持ちを、しっかり書け。それ出しといてやるから、な。俺、文才がないから、チェックしてもらって、いいかな。どれどれ。なになに？今年こそは任天堂 DS ください、サンタさん。子供かお前毎年書いてるけど音沙汰がねえんだ。当たり前だろうがお前、音沙汰なんかあるかお前みたいなもんに言ってんだお前。返せよお前。お前どこのこと書かねえんだよ。だからお前一人に構ってる時間ねえんだ。いや、カンちゃん待ってくれよ。なカンちゃんって呼ぶなよお前。だったら普通になってきたな。一つ聞きたいことがあるんだ。隣の牢屋のやつは一体どんなやつなんだ。隣のやつはオレオレ詐欺だよ。お年寄りから金を奪ってたって最低のやつだ。物騒な世の中だな。お前が言うんじゃねえよ。お前も空き地なんだよこの野郎。忘れんな自分の立場。ったく、もう昼飯だからじっとしとけよ。あ、だったらなんか買ってくるよ。あ、じゃあ焼きそばパンでいいかな。焼きそばなら分かった。行かせねえよ、バカ。いか使うなよ、その流れで。どんな流れ逃げてんだ、お前。じっとしとけよ。ふざけた野郎だ。ちょっと退屈だから本でも読むか。おぉ、読書か。それは関心関心。読書が趣味なんですよ。ああ、そうか。近い将来のために勉強してるんです。で、何読んでんだ。プリズンブレイクです。脱走すんだろ、お前。お前、脱走する気だろ、てめえ、この野郎。どうしてたの。わかるわ、そんなもん読んでたら、この野郎。ふざけた野郎だな、お前は。なんだ、あったく。そこに早く置いて出てってくれ。なんだ、急に焦り出して、お前。こんなことバレたら一大事だ。今、なんつった、今、お前。いいから早く出るぞ。お前、なんかしようぜ。早く出てくんだ。なんだ、お前、言え。何も隠してない。何を隠したって言え。大便がしたいんだ。トイレかよ、お前。紛らわしいんだよ、お前。さっさとくれよ、そんなもん。ダメだ、そんなとこでしたら、みんなにいじめられる。小学校か、お前。そんな誰もいねえんだから、しろよ、早く、お前は。バカだな。痛い痛い痛い。俺、お前、我慢してるからだろ、お前。何やって、ちょっと見してみろ、お前。おい、お前、動くんだろ、さ。何してんだ、お前。自分がやってること分かってんのか、お前。落ち着け。動くなよ。これ以上罪を重ねてどうする、お前。うるせえ。おとなしくしろ。なんだ。今から、俺の言う条件を、飲んでもらう。条件、なんだ、金か、逃走用の車か。そんなんじゃねえ。なんだ今から言う条件飲んでもらうぞ。分かったよ。耳の穴かっぽじてを聞きやがれ、その食事のやってるピーマンを抜け。子供か。おい、誰も見つかったあれ、このデパート初めて来たけど結構広いんだな。完全迷っちゃったな。あ、インフォメーションがある。すいません、ちょっとお聞きしたいんですけど。090-23。携帯番号じゃねえ。なんでナンバー見てになっちゃってんだよ。簡単に押しすぎでしょ、あんたもほいで。いやいや、場所を聞きたいんですけど。それでしたら、そこの大通りをまっすぐ行って右に曲がるとお寺です。誰が坊さんだよ。いや、お寺行きたいわけじゃないんですよ。売り場をね、ちょっと教えてほしいんですけど、ちょっといろいろなんか買わなきゃいけないんでね。家財道具なんちょっと人の話聞いてんすか。知らないおじさんと喋るなって言われてる。子供か。誰がおじさんだよ。売り場を教えてよ。ちょっとバリカンコーナー地下1階。バリカンなんか言ってねえだろうねよ。何見た目で判断してんだよ。違う、ギフト売り場知ってます。ギフト売り場、はいはい。ああ、お気遣いなく。お前にじゃねえよ。なんであんたに買ってやんねえ。いけない。
じゃあ引っ越してね、いろいろご近所に配んなきゃいけないんですよ。だからそのギフトをね、いろいろちょっと買おうかな。それでしたら各売り場おかけしますのでまとめていってください。本当それ助かる、はい、ちょっといろいろ買わなきゃいけないんですよ、はい、あのベッドってどこに売ってます？セクハラですよ、いきなりベッドに誘うなんて。誘ってねえよ別に。買いたいのベッド。ベッドですか、はい、あとはね、あの家電はどこに売ってますかね。それでしたら一旦外に出ていただいて、向かいがビッグカメラとなっております。他の店教えないの。他の店教えてどうすんだよ。何やって。他はあと、あ、おもちゃ売り場って何階ですか。子供用ですか大人用ですか。子供用に決まってんだろ。何言ってんだお前。子供用、はい、何だお前。他はあとね、あ、スーツ欲しいんだ、紳士服売り場ってどこですか。あ、それでしたらきび団子くれたらお供します。桃太郎か。私の背中に乗ってください。浦島太郎かお前。その前に熊と相撲を取りましょう。金太郎勝つんだよ。何言ってんだお前。バラすなお前。妻は博多真由子です。は博士太郎か。何がてめえ何かこの頭叩いてんだこの野郎お前。ふざけんじゃねえぞお前。責任者やべってめえこの野郎お前。言ってえな。でそんなこと言ったらちょトイレ行きたくなったわ。ちょっとトイレ教えて。どこ。あ、大ですか小ですか。なんでそんなこと言って聞かなきゃいけねえんだお前。もしかして中。なんだ中ってよお前。トイレって中ってなんだそれ。教えろよ早く。 あちらになってもらって。あ、向こう、はい、うわやばい財布落としちゃったんですけど。え、あ、お財布売り場7階です。いやそういうことじゃねえよ。届け来てないですか。あ、お財布ですか。はい、こちらのお財布でしょうか。いやそれじゃないですね。じゃあこれですか。いやそれでもない。じゃあこれですか。的漁師かかお前。なんだ次々よ。これじゃない。これじゃないっすよ。じゃあ届いてませんね。あと、はい、あの車のキーも一緒に落としちゃったんですけど届いてないですか。そちら届いておりますよ。本当、はい、よかった。おめでとうございます。 MVP か。なんだこれお前。こんなもんだるかお前。もういいわ。一緒に来た友達に探してもらうからちょっと呼び出しかけてくれる。はい、かしこまりました。犬とキジと桃太郎さん、お友達がはぐれてる。誰が詐欺だよ。いや、やんなくていいんだよ。やんなくていいよ。やったことねえだろそんなこと。いやちょっとね、緊張しちゃって。いや嘘つけよお前。すいません、なんか下手くそな受け方しやがって。お前はすいません、余計なことしないよ、本当は。まあ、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 でもこの2020年もね、もう残すところあとわずかでね。そうですね、早くも終わってしまいますけども。まあでもなんか今年はちょっと暗い話題がね、いろいろ多いなと思いましたけどもね。まあ確かにね、だからそんな時こそね、人と人の助け合いっていうのは大事だと思うんですよ。まあ確かにね、こういう人助けとかしてますか、あなた。そういうの全然やってません。やってねえだろうな、お前。でもやりたいっていう気持ちはあるんですよ。気持ちはあるんだけどね、どうやっていいか分かんない。いやまあ結構ありますよ、チャンスなんか。そう、例えば満員電車乗っててね、おじいさんが乗ってきたら、おじいさんにこう席を確保して、どうぞこちら座ってくださいみたいな。あ、これだけでも全然いいの。全然いい。じゃあできますよ。じゃあじゃあちょっとやってみましょう。まあでも僕はバスの方が多いんだよ。俺よ。俺もやってんだよ。いつまで喋っ、俺じいさんで入ってきてんの、いつまで喋ってんだお前。何年漫才師やってんだお前。おじいさんすいません。今おじいさんじゃねえよ。今は年として怒ってんだよ。いやおじいさん、おじいさんじゃないと今は。俺は今年で怒ってんの。おじいさんで入ってくるから対応してって言ってんの。そういうこと。頼むよ。なんで降りちゃうんだよ。ついたんだよ。いや違う、ついたってなんだから。いや着いたのに残らなきゃいけないの。違う違う、お前が人助けしたいんだよ。降りちゃダメだよ。降りちゃダメ。俺一人でじいさんで何やってるんだよ。ここからお前は対応してよ。そこはあー、どうぞどうぞ。いやいや、どうぞ。すいませんよ。どっちもおじいさんじゃねえかよ。どっちもおじいさんじゃねえかよ。いやいや、いいだろ。お前が座っちゃってんじゃねえかよ。おじいさん同士の助け合いみたいな。違う、今のお前でいいんだ。俺はこのままでいいの。話しかけろおじいさんに早く。お前、おじいさんどこに行くの。ああ巣鴨じゃ。マジで、俺も巣鴨行くとこだったんだよ。そうですか。あれ、おばあさんは3年前に死んだんじゃ。マジでフリーなんだ。 LINE 教えてよ。ナンパしてんのか。おい、おじいさんナンパしてんのか。降りてんじゃねえよ急に。いやいや、気まずいだろ。気まずいじゃねえよ。ちょっとダメ、変われ。お前おじいさんやね。俺がこういう風にやるよってのは日本を見せるから。ちょっと見せてよ。じゃあ、やってこい。ちょっと、あ、おじいさんが乗ってきた。おじいさん、どちらまで行かれるんですか。兄さん、弟。いや、どういう展開だよこれ。急にドラマチック。降りてんじゃねえよじいさん。何ドラマチックな展開にしようとしてんの。行き別れた設定とかいらねえから。いらない、戻れ。もう一回。あ、おじいさんだ。おじいさん、どちらまで行かれるんですか。わしが見えるのか。死んでんのかよ。幽霊見えちゃってるのか俺よ。降りてんじゃねえよいちいち。で、幽霊なら悪魔にスーッと飛び抜けろ。やらなくていいんだ今。てかね、別にやらな、やらなくていいっち。何の練習だ、どこで使うんだそれ。戻れ、もっかいお前。幽霊で戻んな、おい。スッ、プシューで入ってこい。早く。あ、おじいさん、ロボットじゃねえかよ。ウィウィパカボン。肘から見せるタイプだお前。古いタイプだな、お前は。もういいから、もう話聞いてよ、おじいさん。質問するから。おじいさん、どちらまで行かれるんですか。どちらまで行かれるんですか。どちらまで行かれるんですか。えヘッドホンしてんのかい。
何聞いてんだおじいさんがよ。おい豚の鳴き声じゃん。本当に何聞いてんだおい。癒されるんじゃん。いやイルカとかだろ癒されんな。変なの聞かなくていいから話を聞け。おじいさんどちらまで行かれるんですか。どちらまで行かれるんですか。え、イヤホンもしてんのかい。何聞いてんだ今度。おい嵐じゃん。嵐って若いの聞いてんだ随分。おい風の音が好きで。本当に嵐の音聞いてんの。癒されるんじゃん。癒されるかな。不安になるわあんな音聞いてたら。話を聞けよおじいさん。おじいさんどちらまで行かれるんですか。あ、病院じゃよ。あ、病院。どっかお体悪いんですか。いや孫の見舞いじゃ。あらお気の毒に。お孫さんおいくつなんですか。82。言ってんなおい。あんたいくつだよおい。156。いや化け物じゃねえか156ってよ。握力か。あ、握力か、うん、いやそれも化け物だけどね。じゃ右だけ。いやじゃ左どうなってんだおい。左は3キロ。どういう鍛え方したんだそれ。何が面白いんだ。降りてんじゃねえよおい。なんで降りんだここでじいさん。このネタの終点じゃ。インビテーションナンバー3タケ&トシザ・ファンタ。頑張ってやってみましょう。姉さん漫才ねえ、僕ね子供が2人いるんですね。そうなんです2人いるんですよ、ね、男の子と女の子がいるんですけど、いいこの下のね4歳の娘が、うん、まあ可愛いです。まあ女の子可愛いですね。うちもいますけど、まあ男ももちろん可愛いんですよ。可愛いですよ。男はね、うん、バカでやんちゃで可愛い。そうそうそう男の子バカなんですよ、ね、でもね女の子はね利口なんですよ、うん、確かにね賢いですよ。賢いですよ女の子。4歳ですよ、うん、この間もすごかった。どうしたん。まあ思い出しは仕方ない。まあまあこれはしょうがないですよね。その後がすごかった。どうしたん。ちゃんと僕のパンツ持ってきて取り替えようとしてくれ。お前が漏らしてるかね。お前が漏らしてんのかい。そうだよ。いやなんでお前が漏らし。男はバカでやんちゃだから。いつまでバカでいいんだお前よ。でも娘はしっかりしてますよ。いやお前がしっかりしろ。もうちょっと娘のしっかりした話をしなさいよ。娘この間初めてね銭湯に連れてたんですよ。いいじゃないこういうのいいですよ ね、うん、家では僕がね頭洗ってあげてんのに、うん、銭湯行ったら自分で洗うとか言いたくなるで4歳ぐらいはね。でいつもはシャンプーしかしてないのに、うん、その日はトリートメントもしたい。あらどうしちゃったね。なんでかなと思ってパッて隣見たら隣のお姉さんがやってた。なるほどな。お前も女風呂いるじゃねえか。なんでお前女風呂いんだよ。大丈夫ちゃんと挟んでったの。いや挟んだから耐えれるわけねえだろ。おっぱいもあるし小太りが挟んだって入れるわけねえだろ。こうやって後ろさえ隠せば見えないんだよ。後ろを隠せばいいじゃないんだよ。後ろからこう3つ出ちゃうから、ね、後ろから3つ出ちゃう。そんな細かい描写はいいんだよ。えそんな描写はいらねえんだろ。ねえ本当にでも娘は可愛いなって思いますよ。まあ、娘は可愛いですけどね、その可愛い娘もいつかお嫁さんに行くんですよこれね。それがね考えたくもないけど、いつか来ますからね。そうですよ。怖いね。でもらいに来るわけですよ。そうかお父さんくださいっつってくるわけですよ。遺伝のある父はやんなきゃいけないからね。そりゃそうだよこれは。ちょっと練習しとこう。やっとこうやっとこう、うん、お父さん娘さんを僕にください。君は結婚するということがどういうことか分かってるのか。え結婚するということはこの先私の面倒も見るということだ。もちろん分かっております。私は苦いものと辛いものが食えんぞ。お父さんが好きなものを用意します。熱い風呂も嫌いだ。ぬるめで用意いたします。寝つきが悪い時もある。寝かしつけます。酒も飲むぞ。ご一緒いたします。トイレに行きたいと言ったらご一緒いたします。私は面倒くさいぞ。すぐ怒るしすぐ泣くぞ。絶対に泣かしません。幸せにできるか。必ず幸せにいたします。結婚してください。意味が分かんねえんだ。私と結婚してくれ。なんで娘に君はもったいない。私と結婚してくれ。娘さんをくださいって。君が好きだ。いや違う。いや違う。好きです。聞いてよ。ちょっと違う。君が好きだ。好きです。分かったから。君が好きだ。なんで2種類の好きなんだよ。強い言い方と優しい言い方、好きな方を受け止めてくれればいい。娘さんをもらえ。君が好きだ。いや違う。やめろしたんだよ。だから好きですって方やめろそれ。君が好きなんだ。いや違うよ。今日はやめろせよ。しつこいな。娘さんをくださいって。なんでお父さんもらわないけど娘をくれよお前。じゃあもう一度やってみて。俺がいたからお父さんやるから、バシッと威厳よくやるからお前やってみろお前。お父さん、お嬢さんをください。君にお父さんと呼ばれる筋合いはない。お坊さん。誰がお坊さんだよ。誰がお坊さんだよ。お嬢さんを僕に。誰がお嬢さんだよ。寺行ってやれんなことはお前よ。お嬢さんね。お嬢さん、お父さんを僕にください。逆ねえそれ。お父さん、お嬢さんを。お父さん、お嬢さんを僕たちにください。僕たちって誰だそれ。4人兄弟なの。何4人でもらいに来ちゃってんだ。うちの娘4人同時に付き合ってたんです。うちの娘が最低じゃねえかそれ。はい、最低の娘です。お前が言うんじゃねえよ。じゃあなんで結婚してんだうちの娘と。お前家が近かったんです。バイトかお前。俺軽いの。お前みたいに娘あげれるから。じゃあ他の子紹介してください。なんで俺が紹介しなきゃいけないんだ。じゃあ奥さんをください。なんで俺が奥さんあげなきゃいけないんだよ。俺今日誕生日なんすけど。知らねえよお前。何こと切れてんだお前。めちゃくちゃだなお前。とにかく僕を娘さんにしてください。なんで娘にしなきゃいけないんだお前。
僕に娘さんをくださいと。ダメだ、いやお前のお父さん俺が私と結婚してくれ。いやお前さっきのやつかお前。君に会いに来たんだ。いや違う、いい時空を超えて会いに来た。知らないよ君が好きすぎて。いや違う、私はさっきの設定にいた男だけども時空を超えて君に会いに来た。いや知らない、わざわざ俺と結婚してくれ。俺はさっきの設定じゃない、俺は彼氏じゃない。いややめろって。だから好きです、違う、俺さっきのやつじゃないから。俺違う、俺今お父さんやってるから。いい年の取り方をした。いや違うのよ、あれが成長して今こうなったわけ。お父さん同士一緒に結婚しよう。意味が分かる。違うの、娘と結婚を許してくださいって言わなきゃダメなのよ。ああじゃあね、娘さんをくださいと言えよ。俺に言えよ早く。何まだお父さん粘ってんだもん。娘さんをください。どうしてそんなにうちの娘と結婚したいんだ。こんなこと言ったら気を悪くされるかもしれませんが、言ってみなさい。元カノにそっくりなんです。気悪いな。どうも夢健太清でございます。ということでね、我々夫婦夫婦漫才でやらさせていただいてるんですけどね、そんな距離でお前ね漫才やるんだっていうことでございますけれども、まあ今日もねお客さん、綺麗なお客さんばっかりでございますな。出た、女好き。非常にお人形さんのようでございます。そうやっていつも口説いてんだろ。端からね、日本人形、フランス人形、藁人形、泥人形。面白くないね。そんなことはございませんけれども、非常にべっぴんさんでございますね。べっぴんさん、べっぴんさん、一つ飛ばしてべっぴんさん。センスないね。いやいやいや、非常にね、あれでございますけれども。まあ最近は健康ブームなんてことを申しましてね、私もメタボが気になってきたんですが、この肥満の三大要素というのがございます。高カロリー、高血圧、氷砂糖が好きなやつ。本当にウケないね。ずっと滑りっぱなしだね、あんたは。けれどもね。まあ、各言う私も気になりまして、毎朝ウォーキングというのをね、やっております。嘘ですよ。やってますよ。この男、ウォーキングなんかしてませんからね。いやいや本当にやっております。だいたい昼過ぎまでぐーたら寝てるんですから。ウォーキングするときは女のケツを追っかけるときだけだろか、この野郎。まあまあ、とにかくやっておりましてね、とにかく人間の衰えは下半身から来るな。下半身ばっか元気じゃねえかよ。言っておりますけれどもね、でも一番怖いのは体の衰えより脳の衰え。脳はもう衰えてんだよ、てめえは。言っておりますけれども、以前テレビ番組に出演した時に大学。嘘ですよ。テレビなんか出たことないんですから。いやいや、ラジオに3回出ただけ、もっぱら劇場ですからね。こういう見栄ばっか張るんですよ、この男は。いやまあまあ、とにかくその知り合いの大学の、ほらね、知り合いのって変えたでしょ、さっきテレビって言ってたのに。こういう見栄ばっか張るんです大体ね、この男はね。うるさいなお前は。なんだよそれ。とにかくね、その大学の教授がおっしゃってたんですがね、脳というのは使わなきゃ衰えるということでね、ことわざなんか思い出してみるといいらしいですよ。今日は思い出してみようかなと思いますね。犬も歩けば棒に当たる、猿も木から落ちる、猫にこんばんは。はい、滑った。脳ある鷹は爪を切る、はい、面白くない。虎ぬたぬきの皮パンツ、はい、鼻毛出てる。桃栗三年僕中年、はい、口臭い。押してもダメなら帰りましょう、はい、イカの死骸みたいな顔。いい加減にしろよお前は。突っ込めよ、 M1 だぞ。掴んでやるよ金やろ。何すんだよお前。なんだよ、何すんだよ。やめろ、何だよ、何だ、あいつが見えばかった。それが一番ウケてるじゃねえかよ。見えばっか張るからだよ、気持ち悪いな。なんてことすんだよ。なんてことするじゃねえよ。てめえが負けずっかんだろうがよ。だからあれは違う。ああ。聞けよお前は。なんだよ、俺の話聞けよ。あれはな、だから聞けってんだよ。なんだよあれは。だから聞けよ。聞きたかねえよ。どう考えてたら誤解じゃねえじゃねえかよ。言ってんだよお前。なんなんだあの領収書はよ、ジュエリー巻きのって宝石じゃねえか。どうせスナックのババに貢いだんだろうがよ。そんなことするわけねえだろうが。聞けってんだよ。今日は大事な日だろうが。 M1 なんか関係ねえんだ私には。 M1 のことじゃねえよ。なんだよ今日は。今日は俺とお前結婚25周年の日だろうが。ああもらえない、もらえない。私ケンちゃん日でこんな、いいからつけてみろ、こんな姿にさせちゃった。いいから、こんなひどい姿にさせちゃった。私もらえない、もらえないよ。ケンちゃんやめて。ぴったり。25年間今までありがとう。これからもよろしくな。
ケンちゃん好き。俺もだよ。よろしくお願いします。明けましておめでとうございます。はい、ということでございましてね、爆笑ヒットパレードトップを飾らせていただきます、ね、トップバッターですか、頑張っていきましょう。と2014になりましたけども、始まりました2014が、昨年はどんな年でしたか。いい年でしたよ。先ほども言ってもらいました。先ほども言っていただきましたよね、子供生まれましたから、2人とも。そうですね、我々2人とも。ありがとうございます。ねえ、よかったですよ、本当に、ね。すごいですよ、うちの子はね、もう4ヶ月で喋りましたからね。そう、つけよ、お前。ほんと。しかもね、パパとかママとか簡単な言葉じゃないよ。なんだよ。お世話になりましたか。言うわけねえじゃん。ほんとなんです、これ嫁も言ってたから。いや、そんなこと言うんだったら。嫁も見てたんだ。いやいや、そんな言うんだったら、うちだって2ヶ月で首が座ったからね。うちだってね、1ヶ月で。肝が座ったんだ。やだよそんなの。肝座った赤ちゃんってなんだよ。2ヶ月で目が座った。怖えよお前、目が座った赤ちゃんってよ。3ヶ月で入院。体調悪かったんだろ。じっとしてたって体調悪かったんだろそれよお前。4ヶ月目で退院ですよ。1ヶ月も入院したのか、お前は。その時のお世話になりましたって。いや、そのタイミングで言ったんかよ、お前。そのタイミングで言ったんですよ。病院側にお礼したんかよ、お前。嘘つけよお前は。本当のね、嘘の話なんですけど、ね。嘘なんじゃねえか、結局よ、お前。時間を返せよ、お前、バカ。でもね、可愛いですよ。子育て大変大変って言われましたけどね。めちゃくちゃ可愛い。全然大変じゃないね。まあ今はね、もう、よちよちやってるだけですけどもね。うん、そのうちでも小学生とかがあったら大変だ、うん、何が。だから子供同士で喧嘩して。うん、で、相手方を怪我なんかさせちゃったら、これ。それあるだろうね。向こうのうちにね、親だから、うん、謝りに行かないといけないよ、お前。いや、それぐらいできますよ。できる。我が子のためだったらいくらでもあって。ちょっとやってみよう。はい。うん、ピンポーン。はい、どうぞ。こちら、失礼します。あー、どうも。この度はちょっと、いやね、本当に申し訳ない。まあまあ、分かるんですけど、子供がね、うん、やったこととはいえね、うん、うん、その、どうかしました？なんか臭いですね、この。失礼だろ、お前。どういうことだよ、それよ、お前よ。豚でも飼って。豚なんか飼ってねえよ、お前。相当臭いだぞ、それ。お前、誰が豚の匂いだ、この野郎、お前は。そうですか。謝りに来て人んち臭いってどういうことだ。申し訳ございません、本当に。うちの息子は、あんたのところの息子さんね、蹴られて泣いてんだよ、蹴られて。蹴られた。そうだよ。何かの間違いじゃないんですか。あざもあるよ、ちゃんと、あったく。本当に蹴ったんですか。蹴りましたよ。いつも言って聞かせるんですよ。本当かね。喧嘩の時はまず目をついてからタックルに蹴る。どんな教育してんだよ。格闘マシーン育ててんのか、おめんとかよ。蹴ったんですか。そうですよ。しかも蹴った後にね、はい、大好きなポケモンのカード取られたって泣いてますよ。申し訳ございません。タグ。うちの息子はね、ポケモンのことになると、周りが見えなくなるんですよ。こうなってしまう。ちゃんとしつけした方がいいんじゃないですか。もう帰ってね、ボコボコにしてやります。やりすぎだよ、それ。いや、それは、それぐらいやらないとダメなんです。それぐらいやらないとダメなんです。子供に手は出していきます。子供ってもね、うちの息子も32ですよ。おっさんじゃねえか、お前。もうボコボコにして。32のおっさんかよ、お前。何ポケモンカード取ってんだ、お前。筋トレ変わるもんじゃねえか、お前。いや、ポケモンはね、大人でも楽しめる。いや、分かってるよ、その、そういうことじゃねえ。子供から取んなってせんだよ、お前よ。どうすんだ、お前、たく。本当に。これ、つまらねえもんね。いや、そういうつもりって言ってんじゃねえか。いや、本当、こっちの気が収まらないんだよ。なんだよ、お前、全然喋れてねえな、たく。収まりませんので。あ？こっちの気が収まります。何なんすか、これ。スーパーファミコンです。いらねえよ、お前。明らかに使わなくなったもんじゃねえ、これよ、お前。じゃあ、これ、お口なうかどうか。いや、私、お酒は飲まないんですよ。脳酒です。いらねえ、つうの。いや、生きてんのかよ、バカ、話すな。人んちに脳酒、お前、話すな、バカ、お前は。もう、これちょっと手持ちが少ないんですけど、いや一番おかしいでしょこれ。裸で現金っておかしくないですかこれ。嫁の髪の毛です。気持ち悪いよ。何持ってきてんだお前。いや乗っけんなよ人の頭に。乗っけんじゃねえよお前。こんな何してんだお前。むちゃくちゃかお前。一個も謝罪できてねえぞ。そんなんでお前よくできるなんて言うなお前。じゃあちょっとやってよ。俺がやるわお前。俺が大人の対応見してやるお前。ピンポーン。はい。すいません、ミラの父親でございます。どうも。この度はうちの息子が大変申し訳ございません。いやいや、いいんですよ。子供同士のやることですから。いやいや、そういうわけにはいきませんので、息子さんにちょっと会わせてください。僕ですけど。お前かよ、お前。しっかりしてんな、お前。いくつだ、お前。32です。30のおっさんかねえか、お前。はい、ポケモンのさっきのやつか、お前。いい加減にしろ。どうもありがとうございました。やっぱりな、単身赴任で誰もいない部屋に帰ってくるってのは寂しいもんだな。さーてと、今日も一日疲れたし。風呂でも入って寝るか。しゃ。誰だこ。おお。私が誰だかわかる。誰って俺の奥さんだよ。クイズか。あれがピンポンだよ。しめんどくせえことしてどうしたんだよお前急に。わざわざ東京から大阪まで来たの？ええ。なんだよ。来るならお前駅まで迎えに行ったのに。それじゃ証拠がなくなるでしょ。証拠？浮気の証拠よ。お前来ていきなり何言ってんだよ。お前浮気なんかするわけないだろ。どうかしらね。じゃあ何よ、このワイシャツの襟の黒いシミは。汗のシミだろ。黒いシミっつってんだからお前シメるみたいにいいんじゃないよ。じゃあ何よ、この鼻をつくようなワイシャツの激臭は。俺の体臭だろうが。そんな臭かねえよ別によ。あなたはちょっと太った。そう、まさか誰かが料理を作りに来てるの。
そんなわけないだろう。来てるんでしょう。原付でお金持ち持って出前か。30分以内に来るんでしょう。膝や立つんだよ。来るわけないだろう。別にそれよりあなたちゃんとしたもの食べてる。ちゃんとしたものはなかなかな。食べれてる。いやいや、まあまあ食べれてるは食べれてるけどもな。ボスに隠れて餌を他の場所に移して食べれてる。猿山か。なんだボスとかのお皿とか。あるわけねえだろお前。普通に食ってるよ、うん、そうだあなたのためにねこれ持ってきたの。うわー久々だなお前の手料理。あれ中身は。大変だったよこの弁当箱作るの。弁当箱作ったんだよ。かかったお前。中身作れよ。いらないよこんなのよ。何やってんだよいきなり来て。あれ？あ？あなた服の趣味変わったんじゃない？いや変わってないよ別に。だって昔は赤いシャツにオーバーオールだったじゃない。ありようか。ありようじゃねえかこれじゃよ。あんな格好するか俺。私以外の誰が追っかけてんのね。追っかけてねえよお前。追っかけてるんでしょう。キノコ。マリオかってだから。追っかけてどうなの。息増えんのか俺。わけなくねえだろうがお前。何言ってんだよお前。あや。だってあなたいつも仕事仕事で。いやしょうがないだろ。それはお前のためでもあるんだからさ。大体あなた仕事と部屋とワイシャツと私どれが大切なの。洗濯機おかしいだろお前。部屋とワイシャツいらねえだろうがよ。何を言ってんの。ちょ落ち着けも座れよお前さ。まったく俺が浮気なんかするわけないだろ。なんでそんなこと言うんだよお前。そんな顔も可愛いなお前は。何言ってんだよ。だって全然構ってくれないじゃない。いやそれは悪かったけどさ、仕事が忙しくてなかなか連絡とかできなかったんだって。どうだそっちは何か変わったことないかな。そうね、亀の太郎がちょっと大きくなって餌の量が増えた。ああそうかそうか、そんなもんか。あとトイレのショーの流れが悪くなって全部台で流した。そんなもんだな、うん、あそうそう、あと家が火事で全焼した。先言えよ。一大事じゃねえかこれや。ファイヤー。ファイヤーじゃねえよお前。何軽い流れで言ってんだお前。大丈夫かよそれよ。ちょっと何よこの長い髪の毛。はあ、まさか毛が生えてきたの。生えるか。一本ピューと生えんだよ。そんなもんオレンじゃねえよこれ。あなたのじゃないの。じゃあ誰のよ。誰が来たのね。いやいや違う、あなた。いや誰が来たのよ。分かったわ。山下達郎ね。来るわけねえだろ。なんで山下達郎だよ。山達が来たのね。山達っていうのは友達しかしねえよ。怪しいわね。いや怪しかない。すごく怪しい。いや別に。ああ。何よ。なんで歯ブラシが2本もあんのよ。買い置きしてただけだよそんなもん。ますます怪しい。ああ。なんでスピーカーが2個もあんのよ。大体2つだろそんなもん。そんなもん2つあるだろスピーカーなんかお前。ああ。この写真の女誰よ。お前だろどう見ても。お前ってお前だろお前よ。何よこの名刺。女の名刺じゃない。いや取引先だろ。会社名も書いてんだろ。え佐藤美穂。佐藤さんだよ。この女だけは絶対ダメよ。はこの女はねあなたと血を分けた兄弟なの。昼ドラか。何だよ急にドロドロしやがって。この辺のどっかに隠れてるね。隠れてる。出てきなさいこのメス豚。昼ドラかせだよ。何なんだよお前タクラは。浮気浮気ってよ。いかにしろよ。俺はな、神に使ってもな、浮気なんかしてねえよ。お前を愛してるからだ。ごめんなさい。私もあなたを愛してるわ。だから心配になって、こんな風になっちゃったの。分かってくれりゃいいんだ。でもごめんな、俺が家を開けたばっかりにこんな心配かけて。今後は、ちゃんと連絡してさ、お前に心配かけ。もしもし、あ、たかし、私、うん、うん、全然大丈夫、今一人、うん、え、マジで会える？分かった、いつものホテルのロビーね、はーい。おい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 、お前まさかその電話浮気してんじゃねえだろうな。浮気してんのかい！離婚！ほら、こっち来いほら、ほら、ほらこっち来いほら、たかよ。そんなやられてないだろお前。ったくお前ら、お前らも分かってたんだろ。はい、ごめんなさい。すいません。ごめんなさいで済むんだったら警察いらねえんだよお前は。まあ待て、そう熱くなるな、ハゲキャラ。でもタカさん、ハゲキャラっていうのあの人。君たちも知ってるよね、一昨年から制定された
立ち読み禁止条例、うん、千代田区はね立ち読みしちゃダメなの。はい。でも僕あの反復横跳びしながら読んでたんですけど。そうそうそう、反復横跳びしたら OK ってバカ。そうそう、できてないできてない、バンブーダンスみたいなやんなくていいよ。まだみんな、なんでみんなで、何が熱いのそれは。何お前いらない踊りじゃんって。何をしてんだお前ら、ったく立ち読みな犯罪なんだぞ犯罪、ったく。まあ、そう熱くなるな猿キャラ。ちょっとまあね、前科はないと思うけど、はい、一応調べるから。え11桁教えて。なんすか11桁って。10キレットの11桁だよ。10キレット。おうだ、実はね、今日からね、スーパー重機ネットっていうのが始まったの。そうだよ。このスーパー重機ネットっていうのはね、うん、11桁の数字入れただけで個人情報のあらゆることが分かっちゃうんだよ。へー。まあ口で言っても分かんないと思うから、アゴキャラ、はい、お前のアゴキャラ出ちゃった言ったら入れてみる。アクセス完了です。どれどれ。本名三浦俊和、生年月日1976年7月17日生まれ。そうです。父親元松山千春マネージャー。マジ。現在無職。働いてるんだ。マジ。母親元ブス。今はカス。全然出てるじゃないですか。かわいそう。カス。また頭変わったあいつ。だから君の11桁は教えてください。いやいや教えろって言われても分かんないですもん。だってあんたお前自分の11桁も知らないのか。うるさいアゴキャラ。なるの。いや本当わかんないですよ。こいつの11桁なんでお前知ってんの。なんだボソボソボソ。聞こえてる。ボソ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 。下ネタボソボソ。下ネタ。なんで笑ってんだあいつ。すげえフレンドリー。出ました、アクセス完了です。出たんだ今ので。本名檜山豊、はい、生年月日1976年10月16日生まれ。すごいすごいすごい。身長170センチ、体重65キロ、座右の銘臨機応変、チャームポイントお尻の毛。ちょっと余計なこと言わなくていいんで。仕事はしなくていいんだよお前。早く前科調べてください。いいから黙って聞いてろ。何何、癖だってわかるんだぞこれは。癖、幼少時代からよく爪を噛む。ああ、それはあるな。そういえばあの爪を噛む癖の人ってなんか欲求不満の表れって言いますよ、ね、余計なこと言わなくて。言う。そういえばあの、うん、この人ね、小学生の女の子見ながらすっごいよだれ垂らしてる。やばいだろそういうのは。あ、ダンボールに入ってね。ダンボールも入ってない別に。何やつ、小学生でよだれとアクセス完了と。インプットでアクセサリー接続だよお前。何何、つい最近まで長崎のハウステンボスのことをハウス天国だと思っていた。恥ずかしいなこいつは。ハウス天国ってお前のお父ちゃんのあだ名じゃねえか。どんなあだ名なの。好きな女性のタイプも分かる。え、仕草の可愛い人。わあ、これはまあ確かに当たってますね。仕草が可愛いって言えば上目遣いの女なんか可愛いですよね。あ、これなんか全然可愛くない。可愛い、可愛くないだろこれは。可愛い。ねえキスして。しないお前みたいな人。いやでも可愛いって言ったら あの女の子がここほじくって匂い嗅がせてるの見たことない。そんなの。可愛い、可愛い、見たことない、見たことない。女の子がブッておならしてヒャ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 って笑う。かわいい。一番見たことない。怖い。そんなこれ。ヒャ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 。話聞いて、話聞いて、言いたい。俺も言いたい。例えばね、こうお酒飲んで顔真っ赤にして、あ、私酔っちゃったみたいな。なんでテンション変わんのそんな。嫌な顔すんなお前。インプットしなくていい。それはない。それはないとか言わない。もう俺もこんなふざけたらもう帰らせてください。もう帰ります。何言ってんの。邪魔です。もうお前やってないわ。やってないわお前。やっと尻尾を出したようだな。なんで急に芝居口調なんですか。いつかこうなるということは分かっていたんだよ。はい。ちょっとごめんなさい、なんで敵っぽいのお前。なんで敵っぽいの。いっちゃいましょう。お前誰だよ。檜山豊が、はい、公務執行妨害に逮捕だ。は、邪魔見ろ。誰だから。ご協力感謝します。いや、これが僕のいつもの仕事です。どんな仕事してんだお前。2010年1月4日公務執行妨害にて逮捕、アクセス完了。いや、インプットね、それね。今期初ですからね。久しぶりと言いましたけども、久しぶりでございますから、このタカ&シって名前がね、全部カタカナでよく間違えるんですよ。結構間違えるんですよ。タカ&ヒロシとかタカ&キヨシとかね、うん、間違えられる。やっぱり名前って大事ですから、やっぱり略したら覚えやすいと思うんですね、うん。まあ、今の芸能人の名前何でも略しますからね、うん、何でも代表的なところで言えばね、キムタク、木村拓哉、ドリカム、ドリームズカムトゥルー、ボノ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 、誰ですかボノって。いや、あけぼのじゃないですか。いや、聞いたことねえよ。でもそういうふうに短くしたからね、覚えやすいんでね。まあまあ確かにね。じゃあ高安氏もね、はい、略してみましょう、はい、高安氏略して高氏。誰それは。高誰高氏ってどこの一人息子だよそれはよ。高氏でいいじゃん。高氏じゃねえ、なんで俺だけ党取れなきゃいけねえんだよそんな、うん、やだ。安藤取って高氏でね、覚えて安藤取って高氏でね、これ漫才終わるまでにね、覚えて帰ってもらえればいいんですけどもね。それにしてもやっぱ売れたいなって早く思いますよね。それはね、売れるためにこの世界で頑張ってますからね、僕らも。特技みたいなもう一個ぐらいあった方がいいんですよ。特技とかなんかあるわけですか、うん、それは。僕はね、モノマネが、うん、得意なんでね。あー、モノマネね、はい、モノマネだったら確かに露出しやすい、テレビに。そうそう、出やすいでしょ確かにね、はい、うん。今日もね、モノマネをやって、あのお客さんのハートキャッチ&リリースしたいなと思います。リリースしちゃダメだ、そこは。そこはキャッチで止めとこうか。うん、そこはね、キャッチで止めとこう。じゃあ、モノマネを。じゃあ、そこでビシッと盛り上げてね。もう出し惜しみしないでね、いきなり得意なやつからいきます。あ、いいじゃないですか。いきます。
まずはコンボ。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。なんすか今分かったよね、この空気が。分かんなかった？コンボですよ、コンボ。何ですかコンボって。コンボってコーンフレークのコンボですよ、キャラクターでコンボっていうのがいるんですよ。コーンフレークのね、キャラクターでコンボっていうのがいて、青い毛でね、黄色のゴリラですよ。大は黄色のゴリラ。まあ、病気だと思いますよ。病気じゃねえだろ、そういうキャラクターなんだろ、それは。そのゴリラのね、コンボのね、声真似ができるんですよ、僕は。分かるんですか？分かります、これ昔 CM でやってたんでね。あ、聞いたら思い出しますから。言います。頼みます。じゃあ、まずはコンボ。もう我慢できない。いや、拍手はね、いただきましたけど、やっぱりもう大半の方です。どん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 ね、やってきますから、やっぱりすごいすごい、もっと輪をかけてすごくなりますから。じゃあ頼みます。聞いててください。続きまして、アシュラマン怒り。ちょっと待ってて、だからお前すぐ吸うなって。お前はすいません、そんなもんは。何その、だからアシュラマンって。アシュラマンですよ、筋肉マンってアニメに出たね、悪者敵ですよ。腕6本と顔3つあるんですよ。まあ、病気ですよ。病気じゃねえっつうんだよ。だからそういうキャラクターなんだろ、それは。このキャラクターのモノマネができるの、怒った時の。いや、だから分かんのって、皆さん。これ分かるんですよ、 CM でやってたから。 CM でやってた。何の CM それ。なんか焼き鳥焼いてたやつ。焼き鳥焼いてた。6本の出て焼き鳥焼いてた。どっちを教え、どっちの CM なんだそれ。わけわかんねえ。それ問題になってたんだよ。マジだ。分かんのね。じゃあ分かりますから、任せてください。続きまして、アシュラマン怒り。カッカッカ、筋肉マン、お前の負けだ。お前の負けじゃねえか、どう考えたって。そんなもん。というか、もう一回コンボやってみよう、お前。これもう我慢できない、アシュラマン。カッカッ、一緒じゃねえかよ。いや、だから分かりづらいの、みんなが、誰もが分かるようなね、モノマネ。じゃあ、日本昔話の語り手さん、昔々作れるね。おうおう、おやよい子だ。 あれだったら分かりますよ、はい、あれやります。あ、やってくれる、はい、やります、はい。じゃあ、なんか物語かなんかね。それは僕が作ったオリジナルの物語を。オリジナルの昔話があるの、はい、すごいよそれ、ね、お前もう言っても本邦ですから。初公開言わなきゃ分かんないよ、それは。本邦初公開ね。そうです。おう、はい、じゃあ、今日のために作った。日本昔話。昔昔のことじゃった。一番雰囲気はいいですね。あるところに大きな男がいました。俺が大きすぎて友達ができないんだよ。うわぁ、お前でけな、気持ちより、俺が友達になってやるよ。本当に？じゃあ俺の手の上に乗っかって。食べちゃった。何をしてんだよ、お前。何してんの、あんた一人で。長々長々しやがって、お前。でけえのかちっちゃいの食った話じゃねえか、そんなもん、お前。あ？でも何言ってるか分かんない。うーんってよ、全然何が分かんない。はっきり喋ってくんない、ストーリーが分かんないから。はっきり、じゃあストーリー重視できますね。当たり前でしょうか、はい、昔昔のことじゃった。それぐらい。あるところに何やら丸いものがおった。何やら丸いものがいた、はい、その丸いものがぬくぬくとあんころ餅を食べていると、向こうの方から一人の男がこっちへ向かって走ってくるではないか。だから何やら丸いものがあんころ餅食ってたら男が近づいてきたと、はい、丸いものはその男に向かってこう叫んだ。どう叫んだ。のび太くん、ドラえもんじゃねえか、お前。もう皆さん、こんにちは。テレビショッピングのお時間です。今日もいろんな素敵な商品をご紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ねえ。はい。いやー、まず最初の商品なんですが、はい、最近太り気味だな、運動不足だな、なんて方にうってつけでございます。え、何ですか？食事を減らしましょう。さあ、アドバイスか。最初の商品行きましょう。商品紹介するかと思ったじゃねえかよ。最初の商品はこちらなんですね。ああ、包丁ですね。この包丁、切れ味最高なんですよね。いやー、でも結構ね、キュウリとかくっつくんですよ。でも全然そんなの気にならないんですよね。子供が触ったら危険ですからね。子供の見えないところに置いておけば大丈夫ですからね。でも夕飯の時にお客様が来て、お母さんが、売る気あんのかお前。なんでそんなこと言うんですか。はい、気をつけましょうね。気をつけましょうねじゃないでしょうか。次の商品はですね、こちらのお醤油なんですけれども。お醤油。はい、こちらのお醤油、はい、ちょっとわけが違うんです。一体何が違うんですか。このお醤油、お取り寄せするのに3ヶ月も待つんです。皆さんぜひ取り寄せてみてください。自慢かい。売れよあんた。さ、売ってくださいよちょっと。さあ、続いての商品はこちらですね。デジタルカメラ。あ、これ実は僕使ってるんですよ。あ、そういえば使ってましたよね。満員電車で下からカシャって。盗撮か。やってたんです。誰がそんなことしてますか。普通に使ってますよ。そうです。でもね、このカメラ、画像は最高ですし、操作は簡単。とにかく完璧なんですよ。さあ、次の商品。食いつけや。いいこと言ってんでしょうか、俺。次の商品。いいこと言ってますよ、この商品の。はいはい、はい、次の商品いきましょう。次の商品はものすごいです。こちらの肩叩き。子供か。こんなもん金出すんだよ。俺からこちらのロボット。子供かって言うの、はい、自由研究じゃねえかこんなもん。首飾り。子供かって言うの。お誕生日会じゃねえか。これなんだこれよ。オオトカゲ。コモドか。何がコモドか。
知るか、これコモドオオトカゲだ。知らねえよ、そんな種類。コモドオオトカゲ、なんで俺が叩かれなきゃいけねえんだったかよ。ちゃんとまともに商品を紹介してくださいよ、あんた。さあ、次の商品はこちらですね。こちら来てください。こちら、高級羽毛布団。うわー、はい。ふかふかですよ。ふかふかでしょう。すごい。ちょっと寝てみていいですか。どうぞ。うわー、すごいなー、これ。どんな、あ、すごい寝心地も最高ですね、これね。そうでしょ。じゃあ僕もちょっとお邪魔しますね。いやー、いやでもいいですね。ふかふか。ねえ。しかもこうやってね、うん、男同士寄り添っても全然怪しくない。怪しいわ。怪しいに決まってるでしょうが。堂々とベッドインできますよ。いやできねえよ。あれ堂々とベッドイン。さ、しっくりきたところで。いやしっくり来ねえよ。次の商品こちらです。どうぞ。何者だあんたはよ。次の商品ですね。こちら今人気沸騰中のロデオボーイ2です。これ大人気なんですよね。乗り心地はどうだいハニー。もう最高。本当の馬に乗ってるみたい。そうだろう。じゃあその馬に人参でもあげてみては。わお欧米かやっはだ。そんぐらいもやらせてねえよ。ちゃんと商品を紹介しなきゃいけないでしょうが。あは欧米かって。だからあはんじゃねえよ。時間ないんだよ、あんた。ちゃんと商品売る気ないのか。レオ、次の商品ですね。時計ネックレス、電子一応ですね。あとそっちの頼む、あれやっつけかんわ。一個一個丁寧に紹介しなきゃダメでしょうか。本当にですね、お時間の方が来てしまいましたけれども、そろそろあのお友達の方アルタかって、言いたことねえんだぞ、この野郎。そうですね、アルタかって。だから犬も歩けば、はい、カルタか。見知らぬ男女がくるくる回りながらいろんなリズムでダンスを踊るサルサか。何がサルサだろ、それは。一言も言ってねえじゃねえか、そこと。あんたら叩かなきゃいけねえんだめ。本当にお時間の方が来てしまったようなんですが、なんと今日紹介した商品全て手数料はなし。うわ、これはありがたい。しかもご購入後のアフターケアなんですが、これが大事なんですよね。他の通販とはわけが違います。一体どういうことですか。アフターケアなし。手数料なしみたいに言ってんのよ。ここはしなきゃいけないでしょうか、あんた。さらに同じ商品をもう一つつけてお値段なんと2倍。普通じゃねえか、そんなもん。2個売ってるだけだろうが。しかも送料は無料。おお、自分で取りに来てください。もう通販じゃねえんだねえか。ここは届けろや。こいつが届けます。なんで俺が届けなきゃいけないんだよ。電話番号は東京03大阪06京都075。どこかけりゃいいんだよ。おはようございます、今日。おー、来てくれたのか。なんかすまねえな、わざわざ見舞い来てもらって。いや、師匠がね、退屈してんじゃないかなと思って、本持ってきたんですよ。おー、気が利くねえか。どんな本だよ。ホットペッパーです。OL か。ただで詰まってるやつねえか、これ。いやー、でもほら、お金のない若手芸人にとってはこれ便利なんですよ。何がお金ねえだよ、お前。聞いてるぞ。もうすぐお前の初舞台だろ。はい。調子の方はどうなんだ。順調です。おー、そうか。はい。でもな、お前そのツッコミが下手だからな。何言ってるんすか。僕だってね、ツッコミね、もう上達しましたよ。本当か。本当だよ。いやいやいや、今やらなくてもいいよ。ボケてねえんだから。もうじきボケるだろ。やかましいよ。もうじき永遠の眠りか。もういいよ。俺一人がカモカモだだけだもんやろ、お前は。俺一人来てんだ、お前。実は、なんだ、今日は大事な告知があってきました。告知？言いにくいんですけど、年内中に。そんな、初めてやるんで見に来てください。ライブ告知かよ。すっと言え、そんなこと。お前びっくりしただろうが。だけどでも師匠、死なないでくださいね。死なねえよ。死なないでくださいね。大げさなんだよ、おめえは。もし師匠が死んだら、もし師匠が死んだら、一体誰が師匠の奥さんと娘さんと僕の面倒見るんすか。お前は頑張れよ。冗談っすよ。冗談じゃねえよ、ったく。でもな、おめえがやってることもまんざら間違いじゃねえな。どういうことですか。自分の体のことはな、自分が一番よくわかってんだよ。嫌ですよ、師匠。何言ってるんですか。俺ももう長くねえ。え、持ってせいぜいあと1ヶ月だな。バナナか。何がだよ。持って1ヶ月バナナじゃん。バナナ以外にもあんだろうが。1ヶ月はバナナですよ。なんでバナナに限定だ、こら。真面目に聞け。とにかく俺はもう長くねえんだ。嫌ですよ、師匠。それでな、お前に頼みがあるんだ。何ですか。俺の娘もらってくんねえか。2ヶ月待ってください。死んでるよ。1ヶ月しか持たねえってんだろうが。バナナか。バナナじゃねえよ。やめろったな、こら。もう全然分かってないな。何がすか。お前な、芸人として一番大切なものが分かってないんだよ。分かってますよ。一番大切なことは命です。皮肉か。1ヶ月で死なないということです。皮肉か。ハンバーグです。ひき肉か。何が分かるか、これは。お前めちゃめちゃだな、お前。もういいよ。お前の話してることは全部話したもん。もういい。そうですか。じゃあお友達の方。いいともか。もう帰れ。あ、でもなんか今年はちょっとさあ、よく当たるって占い師は。あの、あ、いらっしゃいませ。お客様お一人様ですか。
喫煙席と禁煙席ございますファミレスか何言ってんだメニューお下げしますいやメニューじゃねえよ俺のカバンですよちょっと、はい、どうぞどうぞお書きください、はい、よろしくお願いします、はい、あれあなた最近大きな失敗をしましたねいきなりですかなんで分かったんですかその頭見りゃ一目瞭然でしょ反省じゃねえよ男性の意味込めてじゃねえよ遅刻かなんかしたのいやそういうことじゃねえよ好きでやってんだもんいい年して坊主頭ってそれぐらいしか大きなお世話だそんなもん好きでやってんですよっていうか見た目じゃないですか思いっきり占いで当ててくださいよそういうことはじゃあちょっといくつか質問させていただきますけども血液型の方はあ A 型です A 型ですかちょっと待ってくださいね、はい、A 型です思いっきり雑誌じゃねえか日本でこいおい何この雑誌見てんのいやこれ女性しかよく当たるんですよ乙女かお前何ですかしかもこれこんなで2006年で書いてんじゃないかなじゃあいくつかあの質問させていただきますねお願いしますよ、はいじゃああの生年月日の方あ1976年、うん7月17日です7月17日ですかはいじゃあ大竹忍矢尾純一 CW ニコルです林家ペイかお前そんなこと言うそんなのどうでもいいですよねじゃあ年齢は31です31歳はい貯金はありますかはいありますいくらぐらいなんでそんなこと言わなきゃいけないんですか僕がマジ別に悪いことしようっていう考えじゃないですよ別にねあそうなんですかはい一応毎回聞いてるんですよあそうなんですかいくらぐらいいや100万ぐらいです100万ぐらいはいわかりましたじゃあ暗証番号教えてください悪いことするんだろう悪いことするんだろうがそんなもん何でそんなこと教えるの教えないですよいいかちょっと占いやってくださいよちょっといろいろ聞きたいじゃあ水晶使いますからはいそうなんですか誰が水晶だと誰が水晶だこれゴールで曇ってるんだと思った誰が曇った水晶だこっちでしょはいちゃんとやってくれよじゃあねはいじゃあいやこれ使わないんですか？あれ？彼女に振られました。なんでわかるんですか？マジで？いや当てずっぽだよ。マジで？当てずっぽだったんかい。初めてだわ一発目だった。初めてだったってなんだそれよ。ぼったくりだろお前。な何言うんですか？全然ちゃんと何がぼったくりですか？いやそこら侵害だ。いや侵害だじゃねえ。何言ってんだ私がぼったくりだって？いやぼったくりじゃねえか。侵害ですよ。いや何が侵害？じゃあいいですよあなた特別ですよ。今回ね10万円するつぼこれ50万でいいですよ。ぼったくりだってんだそれがお前。それがぼったくりじゃねえかお前。原価200円ですよ。もう一回ぼったくりだ誰が買うかこんなつぼ。どうでもいいわこんな下げろお前。そうですか？ちゃんと占ってくださいよ。わかりましたよ。なんか見えるでしょいろいろそういうのは僕の。他に好きな人がいますね。え？なんでわかるんですか本当に当てずっぽかってだからね本当になんか当てずっぽどんだけ奇跡起こすんだおめえよすごい2回連続すごいじゃねえよだから出てんじゃねえの俺のだ好きな人いるんですよちゃんと占ってくれあじゃあ出しますよはいじゃあ水晶使いますやれや早くそれでちょっと出しますよじゃあ好きな人ね出しますからお願いしますよ、うん、見えるんでしょ出てきます出てきますショートカットですねそうですえそうなんぽっちゃりしてますねはいで黒っぽい服を着て汗をかきながら手を動かしてますお前じゃねえかそれよ映ってるおめえだよそれあ俺お前使ったことねえだろこれ反射してた反射してんだよおめえよちゃんとやって出しますじゃあ出しますちょっと静かにしてください好きな子いるから分かります分かります出しますからあのすごい集中力使うんで静かにしてくださいね俺が悪いみたいな感じになってないなんかはい出ますあ出てきてます出てきてます本当出てきてます出てきてますあ出ました元気な女の子出産かInvitation number 18! Haka and the Posse! The Manza! はい、ねえ、もう今年も残念で出させていただくということで、ね、いや嬉しいです本当にね感謝しておりますけれどもね、まあでも2019年もあっという間にねもう終わりですよ終わりですね早かったですね来年は2020年なんかやりたいことありますかやっぱりねお笑いだけじゃなくてねいろんな仕事やっていきたいんですよ あいいじゃないですか役者とかもやってみたいねいいね役者ドラマに出たいですドラマね、何のドラマがいい警察ものねああ刑事ものねちっちゃい頃から見てきたからねかっこいいねいろんなシチュエーションがあるからねそうそうそうあの張り込みなんかいいじゃないの張り込みね犯人のアパートの前で何時間も張り込むあれかっこいいねお疲れ様ですお疲れ星に動きはありましたかなかなか尻尾荒らさんなそうですか長期戦になりそうですねそういうこった。ま一息つきましょうよおお気が気じゃねえかちょうど腹減ってたんだコットンとメイク落とし OL かまず俺メイク落としちゃってんだよえ一息つくんじゃないいや一息でメイクしてねえし大体がああそうそう腹減ってるから食い物出して蒸し鶏のラビゴットソース季節の彩り野菜をフレンチかおい何コース料理食っちゃってんだここでパパッと食えるもんだろああケフテですとメジメッキチョルバスですこれは何だトルコ料理ですいや知らねえもん持ってくんじゃないよ知ってる食べ物をよこせゆで卵とバームクーヘンです口パサパサになんね水分全部持ってかれちゃうから飲み物ちょうだいカレーです太ってんのかおい
カレーを飲み物と捉えるのはデブだぞお前。それいや違う、こういう状況で食うのあるだ、定番のあれ。あ、パンと焼きそばです。挟んでこいよおい。焼きそばパンで持ってこい。何やってんだ。焼きそばパンと焼きそばでかぶっちゃってんだよ。なんで焼きそばかぶって、食い合わせ大事だからね、うん、ここスイカと天ぷらです。一番ダメなんだよ。一番お腹壊しちゃうから。いや違う、パンちょうだい。残パンです。なんで残パンだよ俺。いや違う、アンパンと牛乳。アンパンと乳牛です。牛じゃねえかよ。なんて牛、邪魔でしょうがねえこのやつ。いやいや俺張り込みのシーンあんま好きじゃなかったからね。何よそれ、先言えや。じゃあ取り調べなんて言ったら迫力あって、ね、メス、オス、メス、オス、メス、オスメスを調べて取り調べ、見たことあんのかおい。ひよこのオスメス調べる取り調べとめ、刑事ドラマで見たことあんで、全然分かってねえじゃねえかオスメス。難しいんだ、首ばっかかしげて、うん、全然できてないね。いやいやお前ね、俺はもっとね緊迫感のシーンが好きだったんですよ。何を、だから人質取って立てこもっての説得みたいなね、あの銀行強盗で。そうそうそう、あれ確かにいいね。あれいいでしょ、うん、おい現場どうだ、はい、銀行に人質20人取って立てこもってます。20人が人質の内訳は男性が8人、女性が7人、お年寄りと子供が2人ずつ、まずい、それとライガーです。なんでだよ。なんでライガーとか出すの。ライガーがマスクをかぶったまま銀行に入ってお金を下ろそうと思ったら防犯ブザーをされたそうです。もうライガー犯人じゃないかそれよ。はい、愛じゃねえんだよ。打ちますか。打ちますかじゃねえんだよお前。ライガーとか出すのお前、緊張感なくなるから。皆さんライガー知ってますよね。いや違う違う、なんで受けないんですかみたいな顔してて、一回も受けたことねえんだこのくだりは。お前がどうしてもライガー入れたいってくらい入れたけども、このざまだよお前。いや俺が滑ったみたいな。お前が滑ったんだよ。ライガーだ。ライガーじゃねえよ。滑ったのはライガー。ライガーだって急に出されてビビってるよ多分お前。なんで俺の名前がってなってるよお前は。全然受けねえじゃん。いいんだ、いいか、受けたことがないんだから。ここはもうしょうがない、もう忘れる忘れるお前は。で犯人の特徴は何なんだ。赤い T シャツに下はすっぽんぽん、隣に小さなピンクの豚みたいなやつ。熊のプーさんだねそれ。なんでプーさんが現れてる。撃ちますか。撃ちますか。街に熊が出てきたんじゃねえんだぞお前は。犯人の特徴、見た目は子供なんですが頭脳は大人なんです。こんなんだね。こんなんですね。こんなんとは言ってねえ、名探偵コナンだっつってんだ。いいんだアニメとかが。犯人の特徴、イタリア系アメリカ人ですね。外国人の反応か。ヒゲにオーバーオール、右手にキノコを持ってます。スーパーマリオだねそれね。スーパーマリオ、左手には星を持ってます。スターマリオだ、無敵で触ったら振ったもんだ。うるせえよお前。あれってゲームとかいらねえんだよ、ちゃんとした人間でやれめ。犯人の特徴はキリストのような見た目でベルディのユニフォームを着てます。ラモスだねそれね。前世紀のラモス。いいんだお前、日本人でやれよお前。ラモスは日本人ですよ。そうだけど。ラモスは誰よりも日本人です。分かったよ、日本のために聞かせたんです。悪かったよお前。青い目の侍です。どんだけ好きだよラモスが。ラモスとライガーが好きです。なんでラモスとライガーが好きなの。もういいから、もういいよ。じゃあ犯人の要求は何なんだ。犯人の要求はでかいしゃもじを武器に隣の晩御飯を見せろと言ってます。ヨネスケかおい。ここを世界遺産にしろと。ユネスコ、サワホマレを中心としたイレブン、ナデシコ、アミーゴ、メキシコ、サヌキうどん、シコシコ。わかんねえって。シコシコ。わかんねえってそれは。それはシコシコ。急に出てこないって。もういいよ、俺直接犯人と喋るから。おい犯人、今すぐ出てこい。明日で丸2年だぞ。何やってんだ俺ら。2年間もこんなやり取りしてんのかお前。じゃあいいよな、犯人のお母さん呼ぶ。巻き落としみたいな。犯人、お前の母さんが来てからだぞ。早く実施しろ。さもなきゃてめえの母さんぶっ殺すぞ。おめえも犯人みたいじゃねえかよ。いいから。目には目をです。おい犯人、お母さんが来てくれたぞ。お母さん、お願いします。あんたバカなことやめて早く出てきな。そしたらうちの年が出世できるんだよ。俺の母さんじゃねえかよ。久しぶりだね。久しぶりじゃねえんだよ。たまには顔見せるんだ。なんで俺の母さん来ちゃったんだよ。犯人の母さん。母さん、お願いします。あんた、どうしてそんなグレちまったんだい、クソ太郎。名前のせいだよ。なんでクソ太郎にしたんだよ。おじいちゃんからからしら文字をもらって。お前、じいさんなんて名前だ、おい。クソ吉です。どういう一族だ、おい。何クソ残しで来ちゃってんだよ、お前は。いいから、ちゃんとして。お母さん、お願いします。あんた、今日晩ご飯いんのかい。のんきだな、お前。いかがでしょう。さあ、漫才カウントダウン。気になる8位は、こちら。心の声漫才。はい、ということで、頑張って、頑張ってやっていかなきゃいけない。まあでもね、今日なんかもね、女性のお客さんがね、やっぱね、女性のお客さん多いですけどもね、僕でもね、女性ってすごいと思うんですよ。尊敬しちゃう俺。だってね、子供産むんだから。もうすごいですよ ね。あの子供産む時のね、痛みってたらね、男性だったら耐えられないらしい。らしいですね。死んじゃうらしいですよ、痛すぎてね。なんか感覚的に言うと、鼻からスイカ出す。いやそんなもんじゃ、メロン出すぐらい痛いんだ。ちょっとちっちゃいじゃねえかこれ。いやでもメロンって高級だよお前。値段は関係ない。その年初めて取れたメロンだから1個60万するんですからね。60万もするし、メロンってすごいよね。尊敬しちゃう。何の話してんだよ。
え、メロンすごい話になっちゃってる。メロンすごい話になっちゃってる。女性がすごいって。女性がすごいよ、やっぱり。やっぱり子供産むってのはすごいです。そう、ポコポコね、産みます。ダメじゃねえんだから、お前。ポコポコは産まないよ。ポコポコ産まないですよね。大変なんですよ、あの、独特の呼吸法。そうそうそう、バズーカ法ね。勢いよさそうだな。ズドンって来そうじゃねえか、それ。違う、いや、ずっとやんねえのか、やらねえよ、そんなの。一回でやめろよ、そんなの。違う、ラマーズ法。そう、ラマーズ法ってあるんですよね。ヒーヒーフー、ヒーヒーフー、ヒーヒーフー。くさ、めちゃめちゃこいつくちくせー。まあね、こういう呼吸法がね、あるんだよね。でも僕には僕のね、呼吸法があるんですよ。あ、そうなの。ピーピーピー、ピーピーピー。長渕か、犬か、湯豆腐食ってんのか。ユー、ユーはユー、ヒーヒズヒム。まずい、この展開だとシーハーハーってきちゃう。なんとかしなきゃ。シー英語か、せーのハーハー言う前に止めてやったぜ。ハーハーもういいよ。くっせ、強引に来やがった。ダメだ、このネタじゃ鼻がいくつあっても足りねえ。話を変えよう。あとね、呼吸。まあでもね、結局赤ちゃんってのは産んでからが大変。まあ確かにそうだね。赤ちゃんよく泣きますからね。でも僕大丈夫。赤ちゃんあやすの得意だから。おお、すごいじゃない。高い高い高い。近い近い近い。高い高い高い。近い近い近い。いないいないばー。いないいないばー。いないばー。いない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 。まずい。でかいのが来る。ばー、ドラゴンボールかお前。なんだこれ、俺ピッコロ見たくなってんじゃねえか。口から何も出てねえよ。出てるよ。ピッコロよりもすげえもんかな。ダメだ、これも息吐くボケが多い。変えよう。あと赤ちゃん。まあでもね、結局赤ちゃんもすぐ大きくなっちゃうから。そりゃそうだよ。その後中学ぐらいだって飛行に走られたら大変よ、これ。大変だね。ね、僕らお父さんになるわけですから。そうだよ。ビシッと言わなきゃいけない。お前お父さんだったらビシッと言えんのね。俺は言える。じゃあ言っちゃって。これとヒロ、学校行かずに慣れてんの。ビビってんじゃん。顔背けちゃダメだろ。背けたくなるほどくせえんだよ。お前ね、演技が臭い。お前の口が臭いんだよ。変われ、俺が親父やるから。おい、としかずお前何やってんだ。タバコ吸ってんだ。何、うずらか、ニワトリか。卵じゃねえよ、これ。タバコだっつってんだろ、これ。タバコ、お前な、そんな若いうちからタバコなんか吸ってたら将来、ベビースモーカーになるぞ。ベビースモーカーだろ、お前。ベビーって赤ちゃんじゃねえか。いないいない、ばあ。ここで来るとは思わなかった。お前な、そんな姿見たら3年前に死んだ母さんが地獄で泣いてるぞ。地獄ってなんだよお前、天国って言ってやれよお前。ああ母さんなんで死んだんだ、トシカズ。ああ母さんに会いたい。ああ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 、行っちゃった。お前の演技が臭いよお前。よかった、演技のことだと思ってる。しかしまずいな、臭すぎて気分悪くなってきた。なんだこいつ、なんか顔色悪いな、具合でも悪いのかな。よーし、こうなったら俺が頑張るっきゃない。まあでもね、話は変わりますけどね、俺やってみたいことがあるんだよね。何、ディスコのナンパ、あれやってみたいよね。彼女はどっか来たの。東京。はぁ、東京。はぁ、東京。京都。ふぅ、東京。大阪。ふぅ、東京。エトロ。ふぅ、いい加減にしろよ。ヒキフー言うな。おお、激しいツッコミやる。俺も負けねえぞ。ハラトシイコのモノマネします。はぁ、あ、どうしたんだよ。はぁ、あ、どうしたんだよ。はぁ、あ、どうしたんだよ。やめろって言ってんだよお前。ヒキフーやめろ。来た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 、そう来なくっちゃ。よし、俺だって。あ、焼き芋だ、いただきます。ふぅふぅふぅ、やめろお前、匂い玉か。待ってました。玉か。はぁ、玉を磨こう。はぁ、キュッキュッ。はぁ、キュッキュッ。はぁ、いい加減にしろよ。玉磨くないな、あの磨きや。くせ、俺もかい。あの二人の口が臭い。本当ビッグサプライズ。口本当に臭いの？どうも高野です。よろしくお願いします。カジだ。うるさいなお前は。なんでそんな嘘つくんだ急にお前は。
カカシが動いた。うるさいよお前、なんでカカシなんかねえじゃねえか、そんなわけわかんないこと言うなお前。頑張ってやってきたんですけどね。頑張っていかなきゃいけないですけどね。まあ、最近なんかやってましたか。最近ですか、最近ね、あの部屋の掃除とかしてたらね、あの懐かしいものとか出てきますね。懐かしいもの、どんなもの出てきたの。あのちっちゃい頃流行ったものとかあったじゃないですか。あの襟巻きトカゲグッズとか流行りましたね。流行ったでしょ、ノートとか下敷きとか。そうそうそう、あとあのシールとかね、ビックリマンシール、ビックリマンシール集めてましたよ。僕あとあの金消しとかね、筋肉消しゴム。いや違うよ、それ何だ。筋肉マン消しゴムってなんだ。筋肉消しゴムってどれ。え、大胸筋とか腹筋とか。気持ち悪いよそんなもん。ふくらはぎとか人気あって、ただのゴムの塊じゃないかそんなもん。集めるかそんなの。まあね、まあそのね、あの部屋とか掃除したらね、それ懐かしいも出てきますよ。出てきますけどね。まあ話は変わりますけどね。いや、なんだ今の、そんな、な、何今の急にガラリと変わるって言うじゃない。いや知らねえよそんなの。お前ガラリ誰もが知ってるじゃない。普通にやったけど。そんなこと言いますけどね、僕のみんな。それもなんだよ、それも何これ。これ逆にじゃない。いやさっきと変わってんじゃん。さっきはガラリでしょ、これ逆にカニ。それ全然関係ねえじゃねえか。全然関係ねえよそれ。いや分かったっつうんだそれも。まあでもね、あのちょっと聞いてくださいよ。何ですか。僕ね、この間ね、あの久しぶりに、何ですか、あの実家に帰らせていただきました。ありがとうございます。いや、何も言ってないですよ。何のお礼ですかそれは。その時にね、久しぶりに実家に帰ったらね、お母さんがね、妙に優しくなって気持ち悪いぐらいでした。いや、それはね、久々に帰ってきてやっぱり親ってのは優しくしてる。いや、でも限度がありますよ。どこにいても話しかけてくるんですよ。あ、そうすか。お風呂入ってる時まで横に来て話しかけられるんですから。それはね、お風呂はね、一人になりたい。一人になりたいでしょ。いやー、やっぱ実家の風呂は気持ちいいなー。疲れが取れるなー。トシちゃん、何かさん、湯加減どう。あー、最高だよ。あ、そう、よかったわ。あー、やっぱこう月に一度くらいかな、こう帰ってきてこう。トシちゃん、何かさん、バスタオルここ置いとくわね。あー、ありがとう。やっぱ母さん気が利くわなー。トシちゃん、何かさん、着替えここ置いとくわね。あー、ありがとう。やっぱなこう、母さん。トシちゃん、何かさん、着替えのことなんだけど。だからそこ置いといて。パジャマとマフラーどっち。いや、パジャマに決まってんじゃない。なんで風呂にマフラーしてんだ俺は。じゃあパジャマここ置いとくわね。パジャマ置いといて、パジャマ。やっぱこう母さんとかにも。トシちゃん、何よ。大事な小話があるの。いや、小話なんかあるのしてくれる。そんなもん。大事な話があるの。なんだよなんだよ。おばあちゃんこの間入院してたでしょ。ああ、昨日退院したのよ。あ、それよかったな。ここ置いとくわね。いや、置かなくていいよお前。また入院しちゃうからそんなとこ置いたら。ばあちゃんを。トシちゃん、ここだけの話。なんだよ。おばあちゃんの白血球の数値のことなんだけど。細かいことは後で言ってくれよ。それはよ、普通の人よりはるかに少ないの。いや、それは気の毒だけどさ。ここ置いとくわね。いや、何よだよそれよお前。白血球。いや、白血球お金ババアにやりゃ足りねえんだからお前。そんなもん。で、白血球ってこういうもんなのか。なんかコロンコロンした。ちょ、母さんちょっと置きすぎだよ母さん。ちょ、母さん。ただいま。あなたお帰り。トシ、お父さん帰ってきたよ。あ、そう。ここ置いとくわね。置くなって何でもそこに。お前、いや、父さんもそこにいねえでも。うるさい。ちょっと父さんも母さんも静かにして。たく、やっと静かになった。トシちゃん、なんだよ、うるせえな。何してるの。いや、風呂入ってんだろ。風呂場にいいんだから俺。風呂入ってるの。そうだ。じゃあ背中流してあげるか。いいよ。じゃあ噂流してあげるか。やだよそんなの。じゃあ血流すから。やだ、あつだ、うるせえな。もうほっときゃ、もう用事ねえんだから入ってくんな。たく、でも親も寂しいんですよ。お前誰だよそれ。お前、僕で。いや、僕でって誰だよ。アダムで。アダムじゃねえよ。イブを返せ。いや、イブなんかアダムと。イブ、力っていうのはあっち行けよ。トシな、お前は。ったく、トシちゃんなんか騒がしいみたいだけど。変な感じいたよ。あ、そう。お母さんね、あの薬用石鹸使うからちょっと取ってくれない。は、薬用石鹸お風呂場にあるでしょ。取って、薬用石鹸。薬用石鹸、うん、いや、石鹸だとこれいっぱいあるしさ。どれがどれだか。右から17番目。お前何個置いてんだよお前。取って、大きすぎ。早く取って。じゃあもう入っていいからさ、自分で取って。あ、そう。じゃあ入るよ。ガラガラガラ。すいません。何の裸だよお前。浴びな、浴び、出てけやばば。何浴びて。父さんも。父さんも浴びなくていいか。出てけ。イブを、イブはいねえ。あっち行けよ、うっとうしいな。ここ入ってくんな。風呂入ってんだ俺は。お風呂入ってたの。まだよ。お湯入ってないわよ。先言えよお前。もういいわ。ちょっとどんどん雨が強くなってくるじゃないですか先輩。本格的に嵐になってきやがったな。このままじゃどうしようも。おい、こんなところに洞窟があるぞ。入ろう。どうした。入ろう。何もしないっすか。ホテルかお前。いやー、これで少しはしのげるな。いやー、それにしてもどんどん悪天候になってくるじゃないですか。えらいことになったな。だから無理だっつったんすよ。世界最高峰のチョコモナカに登るなんて。チョコランマだよ。チョコモナカって美味しそうだなお前。え、何言ってんだよ。そんなこと言ってもしょうがない。まあとにかくな、今助け呼ばなきゃ。そうですね。よし、救助隊に SOS の連絡をしてくれ。わかりました。し、今からのろしてあげます。昔かお前。時間かかるわこんなもんお前は。よ、じゃあこれで失礼します。いや、昔かて、ほらがいて、おかしいだろ。じゃあハト飛ばします。いや、昔かてお前、電車待ってて。いや、全然飛ばねえねえわ。全然飛んでねえだろ、発生だねえかあれ。飛ばねえだろ最初から。何をやって。通信機を使え、通信機を。ここ通学理科オール2です。通信簿かお前。誰がそんなお前の成績聞けって言ったらこの野郎。お前違うだろうが。通信機だよ。通信機って何ですか。だからトランシーバーだろ。ああ、ちょっと待ってください。お前は使えねえな。はい、これ。うわー、ここかここ。トランスフォーマーじゃねえかこれ。なんでこんなの持ってきてんだお前。いや、頂上着いたら遊ぼうと思って。子供かお前。こんなもん。いや、トランシーバー出せよ早くお前は。よ、トランシーバーなんか持ってきてないっすよ。持ってきてねえのかよお前。
何なんだ余計なもんばっかり持って全然肝心なもん持ってきてねえじゃねえかよお前ホント相談しまったよこれじゃあそうなんすか親父かお前余計なこと言ってんじゃねえよ何なんだお前はよったく使えねえな腹立ってきたら腹が減ってきたよお前よったくなんか食うも持ってねえのかお前ありませんったく何も持ってねえなじゃあなんか寒さをしのぐもんねえのかよはいちょっと待ってくださいカバンに入ってるのはもうなんか出してくれよアロハと、うん、カイパンと、うん、シュノーケルハワイかお前もうバカンス気分だろてめえよ何してんだよ誰を見てんだそれでちゃんとまともなもん持ってこいよお前ペナントと木刀とキーホルダー修学旅行かお前どこで買ったこのお土産あるかお前登山途中におったくよなんだお前何も使えねえなあったかいやでも先輩僕もめちゃめちゃ腹ペコなんすよえなんあそういえば俺チョコレート余ったぞ食うかいや俺甘いのダメなんだわがままかお前ここで好き嫌いはダメだろお前絶対に何だよあそういえば魔法瓶の中にコーヒーが余ったぞ飲もういや俺エスプレッソしか飲んだわがままかってだから飲めんやてねえ何だお前もういいよ勝手にしろったくでもこの後どうなっちゃうんすかね大丈夫だ必ず助けが来る来るわけないじゃないすかなんでわかんだそんなことまだ気づかないんすか何がだ先輩ね、すげえ嫌われてるんですよ。嫌なこと言うんじゃねえよ、てめえ。誰が嫌われてんだ、この野郎。今日だってね、これ、じゃんけんで負けてきたんですよ。罰ゲームじゃねえか、どんなの。罰ゲームですよ。罰ゲームですねえよ、この野郎。絶対それに負けんだろうが、お前は。何言ってんだよ。はぁ。どうした今日は13日の金曜日ですよね。ああ、確かそうだったな。これは不吉なことが起こるぞ。もう起きてるよ、お前。真っ只中だよ、今よ。今、これは。わかるだろ、この状況。まあ、でも雨に当たって体が冷えてきたな。おいお前まさか眠たいんじゃないだろうなすいませんなんだか急に眠気に襲われてバカ野郎お前こんなとこに寝たら凍えてるぞもう我慢できない何言ってんだよ布団引いてパジャマに着替えなきゃ自宅かお前がっつり寝ようとしてんじゃねえよお前あでもないつもの枕じゃなきゃ寝れねえんだよ大学先かお前枕もともねえよお前気が持てよ気管を大丈夫ですよ本当に危なくなったらね僕はおならをしますスカンクかお前は何なんだお前はったくそれは持ってやれよああ参ったなでもこのままじゃどんどん眠くなる一方ですそうだななんかいいアイデアそうだ歌を歌って大声を出して眠気を吹き飛ばしましょうそれはいいなよし歌おう年々コロリバカ野郎お前はなんで子守歌歌っちゃうんだそこでお前寝ちゃうだろうかそんなもんなんかもうとにかくまあ寝ちゃいけないようにまあとりあえず休まなきゃいけないなすいません休むけど絶対寝ないようにお互い起こし合おうわかりましたよしはあ寝た大丈夫だ起きてるクラスで好きなやついる修学旅行かお前何なんだおめえか3番目から嫌なうるせえよお前この状況楽しんでんじゃねえよてめえこの野郎まずいますます雨が強くなっちゃうこれじゃ降りるに降りれないなあ参ったな先輩寒いっすえここへ腎臓だ困ったなよししょうがないほらいやこれを切ろいいですよ先輩遠慮するいやいいですいいから切れんだいやいいんです俺のことは構わずいいんですよなんでだオレンジ切るとデブに見えるからおしゃれかお前どうでもいい嫌ですよしかもこれダセーしダセーとかいいんだよそんなもんどこのメーカーすかいい一流登山メーカーだこれはお前なんすかこのセーターカシミヤだぞお前そんなどうでもいいだろうなあでもこのままうじうじしてても始まんない俺助け呼んできますよ何言ってんだおいバカ無茶すんなおい大丈夫かこんな嵐の中先輩大丈夫ですよ助かりましたえ本当か助けが来ました何だって猿犬キジが桃太郎かお前いるわけねえだろそんなもんこれきびだんごか誰がきびだんごかだってねきびだんごじゃなくてバカじゃねえぞきびだんごだろきびだんごあ雨が止んだぞよし今のうちに降りるだけ降りようよし行くぞじゃあこっちから降りような先輩急げな俺無理ですは先輩一人で降りてください何言ってんだお前ここまで来たら一緒に降りるお前まさか怪我してんじゃねえだろうなお前足怪我したろどこで怪我したんだ洞窟に来る前からですなんで早く言わねえんだそんなことしょうがねえな乗れ無理です先輩いいから大の大人を担いで下るなんて自殺行為だお前ほっといていけなくねえだろ乗れ先輩すいませんで足は骨折か捻挫かむくんでるんです上司かじゃねえ歩けそれぐらいお前パンパンでパンパンでじゃねえだろかこれじゃヒールも履けないなんでヒールアホにせえだかやろお前あ救助のヘリだ近くに着地したぞよしこれで助かったぞなあそこまで歩けるな無理ですなんでだむくんだだけだろうがお前よ僕はヘリには乗れませんなんでだよ高いところが嫌いなんですわがままかこちらの物
件がね、あの、うちの不動産のおすすめ物件となっておりますから。なかなか立派な建物ですね。いや、そうですよ。本当にお客様の条件すべて満たしておりますから。あ、本当ですか。はいはいはい。じゃあ、防犯なんか大丈夫ですか。あ、もうバッチリです。縦横のチャックを開けたらスッと中に入ります。テント勝つんだよ、それ。入られ放題じゃない、それ。下がりすぎますよ、ちょっと。あ、一応鍵は2つついてますけどね。あ、26。それは安心ですね。あと、あの、窓も2枚重ねとなっております。二重サッシ。それは静かでいいね。家賃の方も私と大家さんの両方から。二重世紀バカ野郎、お前。二重ってそこいらねえんだよ。冗談ですよ。何すか冗談って。じゃあちょっと中入ってみましょうか。ああ、入りましょう、ね、入りましょう。はいはいはい。へえ、なかなか立派だな。はいはい、どうぞどうぞ。あ、はいはいはい。ほうほう、なるほどなるほど。こうなってるわけですね。はい、あ、そういえばさ、今日泊まっていける？彼女か。何言ってんだあんた。あ、大きめのスウェット出そうか。彼女かっつってんだ。明日朝早いけど気づかず。彼女かってうるせえな。なんでここあんたんちになっちゃってんの？まあまあ冗談ですから。冗談って何なんですか、それ。どうですか。あ、はいはい、でも意外に広いですね。ええー、まあ、天井は高くてね、筒抜けになってますか。筋抜けみたいに言うんじゃねえよ。どこに情報漏れんだよ。あとね、下の床ひっくり返すと忍者出てきますよ。昔かお前。そんなもん。日当たりはもちろん、風当たりも抜群です。冗談じゃねえよ。風当たりよかったら。あ、そうですか。言ってんすか。うん。まあまあまあ外見はいいけども、はいはいはい、これあれですか、作りは頑丈なんですか。はい。そこはもう。がっちり頑丈に作っております。あ、そうなんですか。それだけは手を抜いておりません。へ、実は私には2人の兄がいたんですよ。はい。作りの手を抜いたばっかりに命を落とすことになってしまいました。え、藁と木の枝なんかで家を作ったばっかり。3匹の子豚かお前。3匹の子豚じゃねえかおめえよ。私末っ子です。知らねえよそんなもん。お前レンガだから安心でしたとか言ってる場合じゃねえだろてめえ。あとトイレの方ですね、和洋中華やれますけど。中ってなんだよそれよ。中華ですよ。洋式でいいよ。洋式で。洋式でいいですか。あ、分かりました。キッチンはキッチン。あ、キッチンはこちらなんですけどもね。このグリルで魚焼いたりできますし。あ、いいねこれ。今ですとですね、この小型のフライパンに万能包丁3つ付いてきます。通販勝つの。あと火を起こす際には下にですね、板と棒があるんでそれで起こしてください。原始人か。クロマニヨン人か。誰が？誰がクロマニヨン人だてめえこの野郎。ごめんなさい冗談です。冗談じゃねえだろ、これ叩いたろってめえ。冗談ですから。そんな冗談じゃねえだろうが。見てくださいよ。ほんでまあまあまあ、はいはい、いいや、こういうのは分かったけどさ、はいはい、この最寄り駅からどれぐらいかかるの。最寄り駅からですとです、電車で5分ぐらいです。バカかお前。なんで駅まで電車で行っちゃうんだおめえよ。ああ、すり足で10分力士勝つんだお前。二人三脚で15分やらねえよそんなもん。30人31脚だと子供たちかお前。やってたんかそんなこと。結構早いんですよあれ。早いんですよじゃねえよ。徒歩でどんぐらいっつってんの。徒歩で5分ぐらいですかね。ああそうなの。冗談です。冗談なのかよ。ロップ買わねえからか出しててめえ、ああそうか。そうですよ。まあまあまあ駅からも近いし、うん、どうしますか。決めちゃおっかな。あ、お目が高いですね。まあでもですね、あらかじめご了承いただきたいんですけども、うんうん、ごくまれになんですけどね、うんうん、押し入れにね全く知らない子供遊んでますけど無視してください、うん、できるわけねえだろお前。おまけじゃねえかそんなもんお前は。階段ですよ。いや階段ですよじゃねえ。そこ冗談ですよって言ってくれよお前。冗談ですよ。冗談なんか、はいはいはい、あじゃあまあまあまあ、場所もいいし物件も気に入ったし、はいはい、借りちゃおうかな。あ、借りますか。うん、困ったな。え、ちょっとね貸せないんですよ。はあ、全部冗談だったんです。いい加減にしろ。こちら。いやーもうダメだ、もうさっぱりわかんねえや。まあ余計なことしねえで修理業者に任すか。ああ風呂入りてえな早く。ああ、修理の人来たかな。開いてますよどうぞ。いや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 、すいませんね、お忙しいところ。あの水漏れが結構ひどいんじゃない。ああそうですか。でもねすぐ治りますから大丈夫ですよ。ああそうですか。いつぐらいからですか。俺じゃねえよ。なんで俺が水漏れしてんの。え、尿漏れじゃないの。尿漏れなわけねえでしょうがあんた。尿漏れ顔だけどね。失礼だろあんた。なんだその尿漏れ顔って。違う、風呂の修理。はい、じゃあキュウリじゃねえよあんた。なんで俺がキュウリ持って入んなきゃいけねえんだよ。カッパか俺この野郎。お前カッパじゃない。いらないですよ。風呂の修理ここですからちょっとお願いしますよ。もうわかりました。あのちょっと一つ言っておきたいんですけどね。なんすか。私こっちで作業してる間、はい、絶対覗かないでくださいね。するの恩返しか。もういいから余計なこと言うんだ。入ってよとにかく。わかりました。うわー、綺麗で広いバスルームですね。あ、そうですか。見てくださいこの滑らかな浴槽。オタク拝見かお前。何言ってんの一人で。次は寝室行きましょう。オタク拝見かってだから。うわー綺麗な水晶玉。誰が水晶玉だ。失礼だなさっから。いいから見てください。なんか詰まっちゃってるんですよ。え、詰まってる。そうなんですよ。なんかあ、え、髪の毛。どこの女のよ。彼女か。あれだってこんな長くないじゃない髪の毛。いいじゃねえか別に。誰入れようがあんたに関係ねえだろうが。なの関係ない。じゃあなんで私呼んだのよ。修理だよ。修理で呼んでる決まってんだろうが。いいからやってくださいよ。わかりましたよ。ねえ、ないで。あーこれね、ネジがバカになってますよ。あー、ネジがバカになって、うわーこれバルブもバカになってんな。あららららら。あーこれ相当やばいな。これ全部バカになったら。あー、あれ俺何しに来たんだっけ。お前もバカになってんじゃん。
なって。これまでどんだけバカになってんだよ、ちょっと。ごめん、ちょっと。あ、ペロペロキャンディーだ。いや、取り返しのつかないバカじゃねえか、ちょっと。みんな、じゃしっかりしてくれよ、これ。すいません、ね、なんかよ。あんなんですか、あんた。ちょっと。どうしたんどうしたんですか。いや、ちょっとね、あの昨日寝てないんですよ。あ、そうなんですか。仕事が忙しいんですか。いや、今日の修理のこと思ったらドキドキして眠れなかった。小学生か、お前。修学旅行じゃねえんだから。あ、すいませんけどね、ちょっとあの本当に暑いんでね、冷たいものなんかいただけないですかね。あ、マジですか。じゃあ麦茶かなんかでいいですか。いや、ドリンクバーで。ファミレスか、お前。キャラメルマキアート。いや、おしゃれ買って。ジェラート。おしゃれ買ってねえよ、そんなもん。もういいからやってくれよ、ちょっと。すいません、わかりました。じゃあ直しますね。時間ねえんだからさ。はい、直りましたよ。早えな、ずいぶん。早いですよ。そんなんだった？ネジがね、緩んでただけですから。あ、そうなんだ。でもこれじゃ私も仕事した気にならないからね、ちょっとあの汚れてるからね。ちょっとあの、記念していきましょう。あ、そうですか、しかしね。いや、誰がたわしだよ。たわしじゃねえよ、俺は。亀の子たわしじゃないもん。亀の子たわしじゃないね。じゃあ亀だな。亀なわけねえだろうが。竜宮城連れてくれ。浦島太郎か、俺は。竜宮城連れてくれ。何言ってんだよ。やめろ、亀じゃ。亀、この、あー、壊れちゃった。ちょっと、壊れ、玉手箱じゃ。浦島太郎か。おらー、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 あー。はい、オッケーです。そうつけよ。オッケーです。絶対オッケーじゃないでしょ。やべえとか言ってたでしょ、ちょっと。大丈夫？お客様、レギュラーと俳句どうされますか？じゃあレギュラー、っていうかこっち来てやってよ、あんた。あの、車に足踏まれて動けないんです。やっぱオッケーじゃねえじゃねえか。何してんの、あんた。偉いことなってんな、もう。何やってんだよ、もう。すいません。まったく。はい。お客様、レギュラー俳句、ちょ大丈夫大丈夫、すいません、私あのガソリンの匂いが生理的に無理なんです。やめちまえよ。なんでスタンドで働いてんだ、あんたよ。克服のために働く。そうなの、はい、それはレギュラーちょうだい。レギュラー、レギュラー満タンでよろしかったですか。いや、今日持ち合わせないから10リッターでいいや。レギュラー10リッターだけ入ります。だけとか言うなよ。10リッターだけ入ります。だけとか、お願いします。感じ悪いな。いいよ分かったよ、満タン入れて、満タン。はい、かしこまりました。だから何だよ、感じ悪い。短パンか、お前。誰が短パン着たよ、お前よ。レギュラー短パンで。レギュラー短パンの意味が分かんねえよ。レギュラー短パンじゃないですか。満タンっつったんだよ。はい、ワンタンか、分かりづらいよ。何かと思ったこれよ。なんでワンタン、満タン。ああ、かしこまりました。何言ってんの、はい、この人。イエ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 イ、レギュラー満タン入れるの簡単、準備は持ち万端。ラッパーか、お前。なんだそのダセーラップはよ。主食は乾パン、時々残飯。どんな生活してんだ、お前。何言ってんだ、おめえ。ダセー。イエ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 イじゃダセーだ。あげてけ、あげてけじゃねえ。あげてけ、ズボンあげてけ。お前のことじゃねえか、それ。何言ってんだ、ノリノリで。おい、あげろや、まず。あげてけ、あげてけじゃねえよ、お前。あげとけ、最初から。はい、何言ってんだよ、もう。ちょっと早くやってよ、もう。時間がないんだから。レギュラー10リットルだけ入ります。言うな、いちいち、お前。感じ悪いな。あ、お客様、窓拭きましょうか。あ、拭いてよ。はい、じゃあ、窓閉めてください。お客様、窓閉めてください。いや、閉めたよ、だから。いやいや、社会の窓。だよ。じゃあ、拭きまーす。どっちの窓拭いてんだよ、お前。どっちの窓拭いてんだ、お前よ。すいません、お客様。ついうっかり、あ、もっこりしちゃった。ハードゲーか、お前。すいません。どこさあってもっこりしてんだ、おめえよ。ごめんなさい。だからもう、すけよ、早くや、ったく。あ、お客様、そういえば、履いたら、お取り返しましょうか。あ、ね、交換してよ。履いたら、はい。はい、あ、ちょっと、あ、ちょっと、お前。ごめんなさい。ついもっこりしちゃった。ハードゲーかってたから。あ、いつまでもっこりしてんだ、おめえよ。履いたらの方ね。いや、拭けよ、まず、お前、これ、お前、こんなもん、お前、ちょっと、お前、な。すいません。これ、窓拭いた雑巾じゃねえか、お前。汚ねえよ、お前、もういいよ。交換しろ、早く、お前。着車だろ、ここ、お前。なんだよ、お前、でかいな、この灰皿。お前、これ半年分いけますか。入んねえだろ、こんなもん。お前、いらねえよ、お前。俺の持ってこう、お前。何勝手に交換してんだ、お前。じゃあこれで、はい、早いっすよ、お前。たぶん、あ、そうだ、これさ、この前ここ来た時、多分だけど、鍵落としたと思うんだけどさ。あれ、お客様なんですか。あった、ありました。ちょっとこれ、ごめん、持ってきますね。はい、よかった。俺めっちゃ探したの。助かるわ。 MVP か、お前。え、こちらになんですけど、こんな鍵誰使うんだ、お前。お客様じゃないっすよ、これ。違うわ、普通の鍵だよ。 MVP 取ってない。取ってねえよ、俺の。申し訳ございません。誰のだろう、これな。誰が落としたんだよ、これ。いや、むちゃくちゃだな、ここはもう。今ですね、無料でタイヤの点検してますけども、どうされます。あ、無料でやってんの。無料ですよ。あ、じゃあちょっとやってもらおうかな。いいですか。はい、やって。わかりました。はい、タイヤ4個ついてます。分かってるよ、あんなこと。オッケー。誰がちゃんとついてる。空気圧の点検だろうが。空気圧ですか。入ってます。ボールか、お前。入ってます、空気。空気なんか入ってねえよ。あ、ちょっと抜けてきた。抜けてねえてめえ、この野郎。いいわ、点検なんて。あ、そうですか。何だよ、お前。あとね、今ね、戦車の方がお安くなってますよ。あ、そうなの。はい。いくらぐらい。ね、米軍仕様で5億3000万戦車じゃねえか、それ。戦車洗う方じゃねえの、お前。いいよ、そんなの。何やってんだ、お前。ガソリン10リッターだけ入りました。ちいち言わなくていいんだよ、はい、入りました、10リッターだけ。10リッターだろ、お前。上がったよ、お前。あの、お支払いの方は現金かカードでよろしかったですか。当たり前じゃねえか、そんなもん、お前。現金かカード以外どうやって払えっつんだよ。あの、体で払いますけど。気持ち悪いんだよ、お前。やっぱハードゲーだろ、お前よ。
元気に決まってんだろうがお前は。あ、そうですか。じゃあ事務所の方に行ってください。店長が全裸で待ってますから。体で払わねえっすね。はい、ねえ、今年も残念で出させていただくということで、ね、いや嬉しいです本当にね、感謝しておりますけれども ね、まあでも2019年もあっという間にね、もう終わりですよ。終わりですね。早かったです ね、来年は2020年、なんかやりたいことありますか。やっぱりね、お笑いだけじゃなくてね、いろんな仕事やっていきたいんですよ。あ、いいじゃないですか。役者とかもやってみたいね。いいね、役者。ドラマに出たいです。ドラマね、何のドラマがいい。警察ものね。ああ、刑事ものね。ちっちゃい頃から見てきたからね。かっこいいね。いろんなシチュエーションがあるからね。そうそうそう。あの張り込みなんかいいじゃないの。張り込みね、犯人のアパートの前で何時間も張り込む、あれかっこいいね。お疲れ様です。お疲れ。星に動きはありましたか。なかなか尻尾を荒らさんな。そうですか。長期戦になりそうですね。そういうこった。ま、一息つきましょうよ。おお、気が利くじゃねえか。ちょうど腹減ってたんだ。コットンとメイク落とし OL か。何俺メイク落としちゃってんだよ。え、一息つくんじゃない。いや、一息でメイクしてねえし大体が。あ、そうそう、腹減ってるから食い物出して。蒸し鶏のラビゴットソース、季節の彩り野菜を。フレンチかおい。何コース料理食っちゃってんだここで。パパッと食えるもんだろ。ああ、ケフテですとメジメッキチョルバスです。これはなんだ。トルコ料理です。いや、知らねえもん持ってくんじゃないよ。知ってる食べ物をよこせ。ゆで卵とバームクーヘンです。口パサパサになんね。水分全部持ってかれちゃうから。飲み物ちょうだい。カレーです。太ってんのかおい。カレーを飲み物と捉えるのはデブだぞお前それ。いや違う、こういう状況で食うのあるだ、定番のあれ。ああ、パンと焼きそばです。挟んでこいよおい。焼きそばパンで持ってこい。ああ、何やってんだ。焼きそばパンと焼きそばでかぶっちゃってんだよ。なんで焼きそばかぶって。食い合わせ大事だからね。ああ、ここスイカと天ぷらです。一番ダメなんだよ。一番お腹壊しちゃうから。いや違う、パンちょうだい。ああ、残パンです。なんで残パンだよ俺。いや違う、あんパンと牛乳。あんパンと乳牛です。牛じゃねえかよ。なんて牛、邪魔でしょうがねえこのやつ。いやいや、俺張り込みのシーンあんま好きじゃなかったからね。何よそれ、先言えや。じゃあ取り調べなんかみたいな迫力あって。メス、オス、メス、オス、メス、オス、メス、メス、取り調べ。見たことあんのかおい。ひよこのオスメス調べる取り調べって、お前刑事ドラマで見たことで全然分かってねえじゃねえか。オスメス難しいんだ。首ばっかかしげて、全然できてないね。いやいやお前ね、俺はもっとね、緊迫感のシーンが好きだったんですよ。何だから人質取って立てこもっての説得みたいなね。あの銀行強盗で。そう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 、あれ確かにいいね。あれいいでしょ。うん、おい現場どうだ。はい、銀行に人質20人取って立てこもってます。20人が。人質の内訳は男性が8人、女性が7人、お年寄りと子供が2人ずつ、ま、ずそれとライガーです。なんでだよ。なんでライガーとか出す。ライガーがマスクをかぶったまま銀行に入ってお金を下ろそうと思ったら防犯ブザーを押されたそうです。もうライガー犯人じゃないかそれよ。はい、愛じゃねえんだよ。打ちますか。打ちますかじゃねえんだよお前。ライガーとか出すのお前、緊張感なくなるから。皆さんライガー知ってますよね。いや違う違う、なんで受けないんですかみたいな顔してる。一回も受けたことねえんだこのくだりは。お前がどうしてもライガー入れたいってくらい入れたけども、このざまだよお前。いや俺が滑ったみたい。お前が滑ったんだよ。ライガーだ。ライガーじゃねえよ。滑ったのはライガー。ライガーだって急に出されてビビってるよ多分お前。なんでな俺の名前がってなってるよお前は。全然受けねえじゃん。いいんだ、いいか。受けたことがないんだから。ここはもうしょうがないもん。忘れる忘れるお前は。で、犯人の特徴は何なんだ。赤い T シャツに下はすっぽんぽん。隣に小さなピンクの豚みたいなやつ。熊のプーさんだねそれ。なんでプーさんが現れてんだ。撃ちますか。撃ちますか。街に熊が出てきたんじゃねえんだぞお前は。犯人の特徴、見た目は子供なんですが頭脳は大人なんです。こんなんだね。はい、こんなんですね。こんなんとは言ってねえよ。名探偵コナンだっつってんだよ。いいんだアニメとか。まあ、犯人の特徴、イタリア系アメリカ人ですね。外国人の反応か。ヒゲにオーバーオール、右手にキノコを持ってます。スーパーマリオだねそれね。スーパーマリオ、左手には星を持ってます。スターマリオだ、無敵で触ったら振ったもんだ。うるせえよお前。あれってゲームとかいらねえんだよ。ちゃんとした人間でやれめ。犯人の特徴は、キリストのような見た目でベルディのユニフォームを着てます。ラモスだねそれね。前世紀のラモス。いいんだお前、日本人でやれよお前。ラモスは日本人です。そうだけど。ラモスは誰よりも日本人です。分かったよ、日本のために聞かせたんです。悪かったよお前。青い目の侍です。どんだけ好きだよラモスが。ラモスとライガーが好きです。なんでラモスとライガーが好きなの。もういいから、もういいよ。じゃあ犯人の要求は何なんだ。犯人の要求は、でかいしゃもじを武器に隣の晩御飯を見せると。ヨネスケかおい。ここを世界遺産にしろと。ユネスコ。沢誉れを中心としたイレブン。なでしこ。アミーゴ。メキシコ。さぬきうどん。シコシコ。わかんねえって。シコシコ。わかんねえってそれは。それはシコシコ。急に出てこないって。もういいよ、俺直接犯人と喋るから。おい犯人、今すぐ出てこい。明日で丸2年だぞ。何やってんだ俺ら。2年間もこんなやり取りしてんのかお前。じゃあいいよな、犯人のお母さん呼ぶ。あの泣き落としみたいな。犯人、お前の母さんが来てくれたぞ。早く自首しろ。さもなきゃてめえの母さんぶっ殺すぞ。おめえも犯人みたいじゃねえかよ。いいから。目には目をです。おい犯人、お母さんが来てくれたぞ。お母さん、お願いします。あんたバカなことやめて早く出てきな。そしたらうちの年が出世できるんだよ。俺の母さんじゃねえかよ。久しぶりだね。久しぶりじゃねえんだよ。たまには顔見せるんだ。なんで俺の母さん来ちゃったんだよ。犯人の母さん。
母さん、お願いします。あんたどうしてそんなグレちまったんだい、クソ太郎。名前のせいだよ。なんでクソ太郎にしたんだよ。おじいちゃんからからしら文字をもらって。お前じいさんなんて名前だ。おい、クソ吉です。何一族だよ。何クソ残しで来ちゃってんだよお前は。いいからちゃんとして。お母さん、お願いします。あんた今日晩ご飯いんのかい。のんきだなお前。いかがなことだ。皆さんこんにちは、テレビショッピングのお時間です。今日もいろんな素敵な商品をご紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ねえ。はい。いやまず最初の商品なんですが、はい、最近太り気味だな、運動不足だな、なんて方にうってつけでございます。え、なんですか？食事を減らしましょう。さあ、アドバイスか。最初の商品行きましょう。商品紹介するかと思ったじゃないかよ。最初の商品はこちらなんですね。ああ。包丁ですね。この包丁、切れ味最高なんですよね。いやでも結構ね、キュウリとかくっつくんですよ。でも全然そんなの気にならないんですよね。子供が触ったら危険ですからね。子供の見えないところに置いておけば大丈夫ですからね。でも夕飯の時にお客様が来て、お母さんが、売る気あんのかお前。なんでそんなこと言うんですか、はい、気をつけましょうね。気をつけましょうねじゃないでしょうか。次の商品はですね、こちらのお醤油なんですけれども。お醤油、はい、こちらのお醤油、はい、ちょっとわけが違うんです。一体何が違うんですか。このお醤油、お取り寄せするのに3ヶ月も待つんです。皆さんぜひ取り寄せてみてください。自慢かい。売れよあんた。さ、売ってくださいよちょっと。さ、続いての商品はこちらですね、デジタルカメラ。あ、これ実は僕使ってるんですよ。あ、そういえば使ってましたよね。満員電車で下からカシャって。盗撮か。やってたんです。誰がそんなことしてますか。普通に使ってますよ。そうです。でもね、このカメラ、画像は最高ですし、操作は簡単。とにかく完璧なんですよ。さあ、次の商品。食いつけや。いいこと言ってんでしょうか、俺。次の商品。いいこと言ってますよ、この商品の。はい、はい、はい。次の商品いきましょう。次の商品はものすごいです。こちらの肩叩き。子供か。こんなもん借り出すんだよ。俺からこちらのロボット。子供かって言うの、はい、自由研究じゃねえかこんなもん。首飾り。子供かって言うの。お誕生日会じゃねえか俺。なんだこれよ。オオトカゲ。コモドか。何が。コモドか。知るか。これコモドオオトカゲだ。知らねえよそんな種類。コモドオオトカゲ、なんで俺が叩かれなきゃいけねえんだったかよ。ちゃんとまともに商品を紹介してくださいよあんた。さあ次の商品はこちらですね。こちら来てください。こちら高級羽毛布団。うわー、はい、ふかふかですよ。ふかふかでしょう。すごい。ちょっと寝てみていいですか。どうぞ。うわーすごいなこれ。どんな。あ、すごい寝心地も最高ですね。そうでしょう、ね、じゃあ僕もちょっとお邪魔しますね。うわー、いやー、いやでもいいですね。ふかふかねえ。しかもこうやってね、うん、男同士寄り添っても全然怪しくない。怪しいわ。あれ決まってでしょうが。堂々とベッドインできますよ。いやできねえよ。あれ堂々とベッドインしてる。しっくりきたところで。いやしっくり来ねえよお前。次の商品こちらです。どうぞ。何者だあんたはよ。次の商品ですね、こちら今人気沸騰中のロデオボーイ2です。これ大人気なんですよね。乗り心地はどうだいハニー。もう最高。本当の馬に乗ってるみたい。そうだろう。じゃあその馬に人参でもあげてみては。わお。欧米か。やっはだ。そんぐらいもやらせてんじゃねえよ。ちゃんと商品を紹介しなきゃいけないでしょうが。あは、欧米格だから。あはんじゃねえよ。時間ないんだよあんた。ちゃんと商品売る気ないのか。レオ、次の商品ですね、時計ネックレス、電子ジムですね、うん、あとそっちのためのあれやっつけかお前。一個一個丁寧に紹介しなきゃダメでしょうが。本当にですね、お時間の方が来てしまいましたけれども、そろそろお友達の方。アルタかって言ったことねえんだぞこの野郎。そうですね、アルタかって。だから犬も歩けば、はい、カルタか。見知らぬ男女がくるくる回りながらいろんなリズムでダンスを踊るサルサか。何がサルサだろそれは。一言も言ってねえじゃねえか。そこそあんたら叩かなきゃいけねえんだめ。本当にお時間の方が来てしまったようなんですが、なんと今日紹介した商品すべて手数料はなし。うわこれはありがたい。しかもご購入後のアフターケアなんですが、これが大事なんですよね。他の通販とはわけが違います。一体どういうことですか。アフターケアなし。手数料なしみたいに言ってんのよ。ここはしなきゃいけないでしょうか。さらに同じ商品をもう一つつけてお値段なんと2倍。普通じゃねえかそんなもん。2個売ってるだけだろうが。しかも送料は無料。おお。自分で取りに来てください。もう通販じゃねえじゃねえか。ここは届けろや。こいつが届けます。なんで俺が届けなきゃいけないんだよお前よ。電話番号は東京03、大阪06、京都07。もうどこかけりゃいいんだよ。そうし、漫才ということで、嬉しいですね、頑張ってやっていかないといけないですけども ね、本当ですね、うんうん、いや変髪型だね。おめえだよ。なんで後ろ髪伸ばしてんだお前。どういうことだそれ。いやこれはちょっと家庭の事情でね。どんな事情だよ、うん、後ろ髪伸ばなきゃいけない事情ってなんだ。家庭で理由はちょっと言えない。何があったんだ家庭で。いやまあまあいいんですけど、そんなことはない。それより僕痩せたと思いませんか。まあまあ痩せた、痩せたんですよ、ありがとうございます、ね、3ヶ月で17キロ痩せました。17キロ、はい、
ありがとうございます。どうやって痩せたんですか。これが、うん、原因不明。来年、何もやってない。やべえ。何もやってない。だからやべえっつって。でもね、痩せないと思ってたからちょうどよかった。ちょうどいい。いや、痩せちゃってんだから。だって何も努力してない。検査一個一遍それ。違う、食事制限したんでしょ、あなたが。炭水化物ちょっと減らしてね。まあ痩せたんですけどもね。いやいやいや、まあ、ありがとうございます。じゃあね、もう本当に1年終わりますよ。早いですね。ね、本当に。もう来年だったら俺43ですよ。あ、ありがとうございます。何ですか、おめでとうも何もないでしょ、ねえ、でもまあ、ほんと43だ。まあ、おじさんになってきました、うん、本当にね。だからこの年になったら、ちょっとした物忘れなんか出てくるんですよね。物忘れ出てきました。だから、はい、あの、道で人になっても、顔は分かるし、うん、名前が出てこないみたいなのがあるんだよね。実際に。あと、顔全く分かんないんだけど、名前だけポンって出てくる。ねえよ、うん。これもあるんだよ。どういう状況だよ、うん。名前だけポンって出てくるってどういう状況だ、それ。あと、顔も名前も出てこない。他人だよ、それ、多分。これは他人だもん、知るわけじゃないか。あと顔はおじさんなんだけど、うん、下半身うまケンタウルスだよ、これはあるんです。どこであったんだケンタウルスだ、お前。あと顔は馬なんだけど、うん、下半身うまって馬だよね。この分けて言う必要ねえじゃねえか。よくわかんない、ね、よくわかんねえじゃねえよ、物忘れよ、物忘れです。だからよくあるのが、うん、あの昨日食べたものを急に聞かれても思い出せないみたいな。あれ結構できないんですよ、俺は。食べ物はね、忘れない、うん、本当に、うん、大丈夫だと思う。昨日の朝何食べた。朝はね、ビリヤニですね。はいはいはい。昨日昼何食べたの。ケフテです。じゃ夜は何食べた。ねじめっけチョロ。そこも知らねえな、お前。何食ってんだ、お前。美味しいんですよ。ややこしいもんを食うな、お前は。私はまだ物忘れしてませんから。物忘れかどうか分かんねえんだ、はい、何食ってるか分かんねえんだから。まあまあまあ、いや、そんなんじゃない。そんなんじゃない。だからちょっと物忘れ。だから僕なんかったら、同じ漫画2つ買ってたってことがあって。同じ。あれ、ね、あるの。だから買ってたの忘れてんだよ。うん、で、読んでて気づくよね。あれこれ買ったな、みたいなね。あるでしょうか。あるよ。漫画はないわ。ない漫画ないけど、同じ車2台ってこと。ねえよ、そんなもん。運転してて気づく。なんで忘れてんだよ。右折で気づいてんじゃねえよ。右折タイミングで気づくってなんだよ、お前はよ。じゃハンドルでけえな、お前。トラック買ったろ、それ。なんでトラック買ったの。で、右折しすぎだろ、お前、それ。同じところぐるぐるぐる回ってるよ。買ったな、じゃねえんだ、お前は。気づくんですよ。いや、気づくじゃない。うん、そんじゃなくて、2、3回行ったことある道なのに迷っちゃうみたいなね。あ、前行けたのに、あれどうだ。それはないけどね、俺はたまにね、自分の家帰れるときは。もっとやべえじゃんか、それ。あれ、いや、だからトラックを運転するな。右折で迷うんじゃないよ、お前は。一方に家に着く。いや、それはつかないよ。同じところぐるぐる回ってるだけなんだから、お前。家に着くわけねえじゃねえか。違う、そうじゃないじゃない。だから、ね、お風呂入ろうと思って、便座になってバーって行ったら、うん、お湯入れてなかったみたいな、ね。ああ、そういうのある。風邪ひいちゃう。俺もこの間、はい、コンビ行こうと思って全裸になって行って。ちょ、待て待てよ。いや、財布じゃねえよ。あれ、財布。全部のことに。でも車で。全裸で運転をする。全裸で右折をする。どうなってんだ、ハンドル。中入っちゃう、フラフープ。フラフープみたいになってる。なっちゃうんだよ。なっちゃうんだよ、じゃねえよ。毎回やったんじゃねえか、最近なっちゃうんだよ。何の話をしてる。物忘れ。物忘れ。僕なんかこの間もありました。何やった。爪切ろうと思って。あ、爪あったっけ。あるよ、そんなもん。買えばねえんだから、あるよ。あるな。爪切ろう。あ、爪切りとか、あ、寝室だと思って、寝室バーってついたら、何しに来たんだっけな。あれあるでしょ。いや、お前、鶏じゃねえんだから、お前、これは。鶏ってな。鶏じゃねえか、こうやってって。いや、こんなことはやってねえよ、言ってたの、お前。こうやって言ってる鶏だけど、こんなことはやってねえよ。ありますね、部屋ついて何しに来たんでしょみたいな。いや、それはないよ、まだ。まだない、それ、俺は。ないですよね、普通そんなないよ。ないない。やだよ。なんで。ねえ。やだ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 よ、なに。やだ。絶対やだよ、そんなの。そんなのね。ねえ。俺何しに来た。忘れちゃってんだよ。ほらこっち来いよな。ほらほらこっち来いよな。たくよな。ほらほらほら、帰ってこい。ほらそんなやられてないだろ、お前。たくお前ら、お前らも分かってたんだろ。はい、ごめんなさい。すいません。ごめんなさいで済むんだら警察いらねえんだよ、お前は。まあ待て、そう熱くなるな、ハゲキャラ。でも、タカさん。ハゲキャラっていうの、あの人。君たちも、知ってるよね。一昨年から制定された、立ち読み禁止条例。うん、千代田区はね、立ち読みしちゃダメなの。はい。でも僕、あの、反復横跳びしながら読んでたんですけど。そうそうそう、反復横跳びしたら OK って、バカ。そう、できてない、できてない。バンブーダンスみたいな、やんなくていいよ、お前らみんな。なんでみんなで、何が熱いの、それは。何、お前いらない踊りじゃんって。何をしてんだ、お前ら、ったく。立ち読みな、犯罪なんだぞ、犯罪。ったく。まあ、そう熱くなるな、猿キャラ。まあね、前科はないと思うけど、はい、一応調べるから。え、11桁教えて。なんすか11桁って。10キレットの11桁だよ。10キレット。おうだ。実はね、今日からね、
スーパー重機ネットっていうのが始まったの。そうだよ。このスーパー重機ネットっていうのはね、11桁の数字入れただけで個人情報のあらゆることが分かっちゃうんだよ。まあ口で言っても分かんないと思うから、アゴキャラ、はい、お前のアゴキャラ出ちゃった言ったら入れてみる。アクセス完了です。どれどれ。本名三浦俊和、生年月日1976年7月17日生まれ。そうです。父親元松山千春マネージャー。マジ。現在無職。働いてるんだおい。マジ。母親元ブス。今はカス。ふんだりとするじゃないですか。かわいそう。カス、また頭変わったあいつ。だから君の11桁を教えてください。いやいや教えろって言われても分かんないですもん。だってあのお前自分の11桁も知らないのか。うるさいアゴキャラなるの。いや本当わかんないですよ。こいつの11桁なんでお前知ってんの。なんだボソボソボソ。聞こえてる。ボソボソ下ネタボソボソ。下ネタなんで笑ってんだあいつ。すげえフレンドリー。出ました。アクセス完了です。出たんだ今ので。本名檜山豊、はい、生年月日1976年10月16日生まれ。すごい。身長170センチ、体重65キロ、座右の銘臨機応変、チャームポイントお尻の毛、ちょっと昼食はカレーうどん。余計なこと言わなくていいんで。仕事はしなくていいんだよお前。早く前科調べてろ。いいから黙って聞いてろ。あれ何癖だって分かるんだぞこれは。癖、幼少時代からよく爪を噛む。ああそれはあるな。そういえばあの爪を噛む癖の人ってなんか欲求不満の表れって言いますよね。余計なこと言わなくて。そういえばあの、この人ね、小学生の女の子見ながらすっごいよだれ垂らしてやばいだろそういうのは。ダンボールに入ってね。ダンボールも入ってない。別に誰です。小学生でよだれとアクセス完了と。インプットでアクセサリー接続だよお前。なになに。つい最近まで長崎のハウステンボスのことをハウス天国だと思っていた。恥ずかしいなこいつは。ハウス天国ってお前のお父ちゃんのあだ名じゃねえか。どんなあだ名なんだ。好きな女性のタイプもわかる。仕草の可愛い人。わあこれはまあ確かに当たってますね。仕草が可愛いって言えばあの上目遣いの女なんか可愛いですよね。あこんなか全然可愛くない。可愛いこれは。可愛い。ねキスしてしないお前みたいな人。いやでも可愛いって言ったらあの女の子がここほじくって匂い嗅がせてるの見たことないそんなの。あと女の子がブッておならしてヒャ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 って笑う。かわいい。一番見たこれ怖い。そんなじゃあこれヒャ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 。話聞いた。言いたい。俺も言いたい。例えばねこうお酒飲んで顔真っ赤にしてあ私酔っちゃったみたいな。なんでテンション変わるんですかお前。嫌な顔すんなお前。インプットしなくていい。それはないな。それはないとか言わなくて。もう俺もこんなふざけたらもう帰らせてください。もう帰ります。何でか邪魔です。もうお前やってないわ。やってないわお前。やっと尻尾を出したようだな。なんで急に芝居口調なんですか。いつかこうなるということは分かっていたんだよ。はい。ちょっとごめんなさい。なんで敵っぽいのお前。なんで敵っぽいの。行ってやりましょう。お前誰だ。檜山豊が、はい、公務執行妨害で逮捕だ。は邪魔見よ。誰だから。ご協力感謝します。いやこれが僕のいつもの仕事です。どんな仕事してんだお前。2010年1月4日公務執行妨害にて逮捕。アクセス完了。インプットね、それね。そしてこの初登場から1年後に反響を呼んだタカトシの強烈コント。おはようございます。来てくれたのか。なんかすまねえな、わざわざ見舞い来てもらって。いや師匠がね退屈してんじゃないかなと思って本持ってきたんですよ。おお気が利くじゃねえか。どんな本だよ。ホットペッパーです。OL か。ただで配ってるやつじゃねえかこれ。いやでもほらお金のない若手芸人にとってはこれ便利なんですよ。何がお金ねえだよお前。聞いてるぞ。もうすぐお前の初舞台だろ。はい。調子の方はどうなんだ。順調です。おーそうか、はい、でもなお前そのツッコミが下手だからな。何言ってるんすか。僕だってねツッコミねもう上達しましたよ。本当か。本当だよ。いやいやいや今やらなくてもいいよ。ボケてねえんだから。もうじきボケるだろ。やかましいよ。もうじき永遠の眠りか。もういいよ。俺人のだパパパパだだけだもんやろお前は。俺人に来てんだお前。実は今日は大事な告知があってきました。告知？言いにくいんですけど年内中に。そんな初めてやるんで見に来てください。ライブ告知かよ。すっと言えそんなことお前。びっくりしただろうか。でも師匠死なないでくださいね。死なねえよ。死なないでくださいね。大げさなんだよおめえは。もし師匠が死んだら一体誰が師匠の奥さんと娘さんと僕の面倒見るんすか。お前は頑張れよ。冗談じゃねえよ。ったくでもなおめえがやってることもまんざら間違いじゃねえな。どういうことですか。自分の体のことはな自分が一番よく分かってんだよ。え嫌ですよ師匠。何言ってるんですか。俺ももう長くねえ。
持ってせいぜいあと1ヶ月だな。バナナか。何がだよ。持って1ヶ月バナナでしょ。バナナ以外にもあんだろうがよ。1ヶ月はバナナですよ。なんでバナナに限定だ。こら真面目に聞け。とにかく俺はもう長くねえんだ。嫌ですよ師匠。それでな、お前に頼みがあんだ。何ですか。俺の娘もらってくんねえか。2ヶ月待ってください。死んでるよ。1ヶ月しか持たねえってんだろうが。バナナか。バナナじゃねえよ。やめろ、それ、これ。お前、全然分かってないな。何がすか。お前な、芸人として一番大切なものが分かってないんだよ。分かってますよ。一番大切なことは、命です。皮肉か。1ヶ月で死なないということです。皮肉か。ハンバーグです。ひき肉か。何が分かるか、これは。お前、めちゃめちゃだな、お前。もういいよ。お前の話してることは全部話したもん。もういい。そうですか。じゃあ、お友達の方。いいともか、もう帰れ。まあ僕思うんですけどね、やっぱ男同士の友情ってね、綺麗だなと思うんですよ。あ、男同士の友情は綺麗ですよ、ね、いいでしょあれね。なんか例えば友達がね失恋とかしたらね、こう慰めてあげるんですよ。まあ男ならではの慰め方みたいなのがあるでしょ。河原かなんかでね、恋しなげながら、ちっくしょ、なんであんな奴のところに。そんな空気すんなよ。女なんていっぱいいるじゃねえか。そうだな、いい女なんて星の数ほどいるよな。そん中に私入ってるかな。女子かお男同士の友情って言いましたよねあんた。何が私だよ。男同士の友情でしょ。なんか男ならではの慰め方あんでしょうが。クヨクヨすんなよお前よ。まあ、あんな女よ、お前がビッグになって見返してやれいいじゃねえか。そうだな、ビッグになってベンツ乗ってな。そうだよ、いい時計つけてよ。ロレックスとかな。そうだよ、バチッとロレックスつけてよ。 あ、今から女子かって。だからお前こっちが来る。女子ですけど、こうですけど。あとよ、おしゃれも気使ってよ。アルマーニのジャケット着てよ。ジーンズはサムシン。女子かって。だから女子かっつってんだよ。女子かっつってんだよ。サムシン。女子かやりづらいわお前。テンポが取りづらいわお前。どんな励まし方。ハゲます。うるせえよ。これ誰がハゲますだ。超ウケるんですけど。女子かってだから。ウケるんですけどってやる。だから女子かってお前こうやんな。お前おばちゃんだけだぞそんなことやんの。お前はよ、そんなんじゃないよ。男なんだからさ、なんかパート飲みに連れてってやるとかあんだよお前。あんだよお前、悩みってなんだよ。生理が来ないの。女子かってだからお前。男たちが逃げちゃってんだろうが今よお前。振られちゃったんだよ。なんだよそんなことお前。クイクイすんな。じゃあ俺今日おごってやからパート飲んで忘れよ、うん、な、生一つ。お前はカシスオレンジ。女子かってだから。カルマミル。女子かってんだよ。ビーチミル。女子かってんだよ。ノンアルコールかって。女子かってだから。ノンアルコールじゃねえよこれお前。振られてんだからきついの飲めよお前。あたし弱ってどうする気。女子かってだからお前。そんなんじゃねえだろ。グッと飲めグッとよ。いい飲みっぷりじゃねえか。よし絶対綺麗になってやる。女子かってだから。綺麗になってどうすんだお前。あ、相乗りビデオ撮るの。女子かってだからお前。撮ってんじゃねえよそんなのよお前。蹴った女子かってお前。何がいいの。女子かってお前。キャじゃねえよ。腹触れたくらいで。ちょっとトイレ行ってくる。ポーチ。女子かってお前。何使うんだお前がポーチ。女子かってお前。パッパパッパやんなお前。だから女子かってお前。なんでこんなマスカラやってんだお前がよお前。ミロ君これコピー頼むよ。女子かってだからお前。なんで女子と部下なんてんだ急にこれらお前。これは大発見ですぞ博士。助手かってだからお前。なんで博士と助手。そんなんじゃねえ。だから飲んだ帰りは男同士だ。肩組んでさ、歌いながら帰るんだよ。いつも一緒に女子かお前。おめでとうございます。ねえ、はい、ということでございましてね、爆笑ヒットパレードトップを飾らせていただきました、ね、トップバッターですか。頑張っていきましょう。本当2014になりましたけども、始まりました2014が、昨年はどんな年でしたか、はい、いい年でしたよ。先ほどのね、先ほども言ってもらいました。先ほども言っていただきましたよね、子供生まれましたから、2人とも。そうなんですね、我々2人ありがとうございます。ねえ、よかったですよ、本当に、ね、すごいですよ。うちの子はね、もう4ヶ月で喋りましたからね。そうすけよお前。本当しかもね、パパとかママとか簡単な言葉じゃないよ。なんだよお世話になりました。言うわけねえじゃん。本当なんです。これ嫁も言ってたから。いやそんなこと言うんだったら嫁も見てたんだ。いやいや、そんな言うんだったら、うちだって2ヶ月で首が座ったからね、うん、うちだってね1ヶ月で肝が座ったんだ。やだよそんなの、うん、肝座った赤ちゃんってなんだよ。2ヶ月で目が座った。怖えよお前、目が座った赤ちゃんってよ。3ヶ月で入院。体調悪かったんだろ。じっとしてたって体調悪かったんだろそれよお前。4ヶ月目で退院です。1ヶ月も入院したのか、うん、お前は。その時のお世話になりましたって。いやそのタイミングで言ったんかよ、ね、そのタイミングで言ったんですよ。病院側にお礼したんかよ、嘘つけよお前は。本当のような嘘の話なんですけど、ね、嘘なんじゃなきゃ結局怖いな。時間は返すよお前。でもね、可愛いですよ。子育て大変大変って言われましたけどね、まあまあ、めちゃくちゃ可愛い。全然大変じゃないね。まあ今はね、もうおちよちよちやってるだけですけどもね、うん、そのうちも小学生とかがあったら大変だよ、うん、何が。いや子供同士で喧嘩して、うん、で相手方を怪我なんかさせちゃったら、これあそれあるだろうね。向こうのうちにね、親だから、うん、謝りに行かないといけないよお前。いやそれぐらいできますよ。できる。我が子のためだったらいくらでもちょっとやってみよう。ピンポーン。はいどうぞ。こちら失礼します。あーどうも。この度はちょっと、いやね、本当に申し訳ない。まあまあ、まあ、分かるんですけど、子供がね、うん、やったこととはいえね、うん、その、どうかしました。なんか臭いですね、この失礼だろうな。
どういうことだよそれよお前よ。豚でも飼って。豚なんか飼ってねえよお前。総督正義だぞそれお前。誰が豚の匂いだこの野郎お前は。そうですか。あ、謝りに来て人んち臭いってどういうことだ。申し訳ございません本当に。うちの息子はあんたんところの息子さんね、蹴られて泣いてんだよ。蹴られて。蹴られた。そうだよ。何かの間違いじゃないんですか。あざもあるよちゃんと。あったく本当に蹴ったんですか。蹴りましたよ。いつも言って聞かせるんですよ。本当かね。喧嘩の時はまず目をついてからタックルに蹴る。どんな教育してんだよ。格闘マシン育ててんのかおめんとかよ。蹴ったんですか。そうですよ。しかも蹴った後にね、はい、あの大好きなポケモンのカード取られたって泣いてますよ。申し訳ございません。タク、うちの息子はね、あのポケモンのことになると周りが見えなくなるんですよ。ちゃんとしつけした方がいいんじゃないですか。もう帰ってねボコボコにしてやる。やりすぎだよ。いやそれはそれぐらい。それがダメなんです。子供に手は出していきます。子供ってもね、うちの息子も32ですよ。おっさんじゃねえかお前。もう僕の32のおっさんかお前。何ポケモンカード取ってんだお前。金太郎変わるもんじゃねえかお前。いやポケモンはね、大人でも楽しめる。いや分かってるよ。そういうことじゃねえ。子供から取んなってんだよお前よ。どうすんだお前ったく。本当にこれあのつまらないもん。いやそういうつもりで言ってんじゃないんだよ。いや本当こっちの気が収まらないんだよ。なんだよお前、全然喋れてねえなったく。収まりませんので。こっちの気が収まります。何なんすかこれ。スーパーファミコンいらねえよ。明らかに使わなくなったもんじゃねえこれよお前。じゃあのこれお口直かどうか。いや私お酒は飲まないんですよ。ノウサギです。いらねえって。あ、いや生きてんのかよバカ。話すか人んちにノウサギお前。話すなバカお前は。もうあのこれちょっと手持ちが少ないんですけど。いや一番おかしいでしょこれ。裸で現金っておかしくないですかこれ。嫁の髪の毛です。気持ち悪いよお前。何持ってきてんだお前。いや乗っけんなよ人の頭に。乗っけんじゃねえよお前。この何してんだお前。むちゃくちゃかお前。一個も謝罪できてねえぞ。そんなんでお前よくできるなんて言うなお前。じゃあちょっとやってよ。俺がやるわお前、うん、俺が大人の対応見してやるわ。ピンポーン。はい。あ、すいませんミラの父親でございます。どうも。この度はうちの息子が大変申し訳ございません。いやいやいいんですよ、子供同士のやることですから。いやいやそういうわけにはいきませんので、うん、息子さんにちょっと会わせてください。僕ですけど。お前かよお前。しっかりしてんなお前。いくつだお前。32です。30のおっさんかねえかお前。はい、ポケモンのさっきのやつかお前。いい加減にしろ。どうもありがとうございました。ちょっとどんどん雨が強くなってくるじゃないですか先輩。本格的に嵐になってきやがったな。このままじゃどうしようもない。おい、こんなところに洞窟があるぞ。入ろう。どうした。入ろう。何もしないっすか。ホテルかお前。何するってんだ。気持ち悪いなお前は。いいから入るぞ。はあ、いやこれで少しはしのげるな。いやそれにしてもどんどん悪天候になってくるじゃないですか。えらいことになったな。だから無理だっつったんすよ。世界最高峰のチョコモナカに登るなんて。チョコランマだよ。チョコモナカって美味しそうだなお前。え、言ってんだよ。そんなこと言ってもしょうがない。まあとにかくな、今助け呼ばなきゃ。そうですね。よし、救助隊に SOS の連絡をしてくれ。わかりました。今からのろしてあげます。昔かお前。時間かかるわこんなもんお前は。よ、じゃあこれで必要います。いや昔かて、乗らないて。おかしいだろ。じゃあハト飛ばします。いや昔かてお前。電車待ってて。いや全然飛ばねえだろ。全然飛んでねえだろ。発生じゃねえかあれ。飛ばねえだろ最初から。何をやってや。通信機を使え。通信機を。国語数学理科オール2です。通信簿かお前。誰がそんなお前のせいで聞けって言ったらこの野郎。違うだろうが。通信機だよ。通信機って何ですか。だからトランシーバーだろう。ああ、そうやって待ってください。だからお前は使えねえな。はい、これ。うわー、聞こっか聞こっか。トランスフォーマーじゃねえかこれ。なんでこんなの持ってきてんだお前。いや頂上着いたら遊ぼうと思って。子供かお前。そんなのいらん。トランシーバー出せよ早くお前は。よ、トランシーバーなんか持ってきてないっすよ。持ってきてねえのかよお前。はあ、何なんだ余計なもんばっかり持って。全然肝心なもん持ってきてねえじゃねえかよお前。ほんと遭難しまったよこれじゃ。そうなんすか。親父かお前。余計なこと言ってんじゃねえよ。何なんだお前はよ。全く使えねえな。腹立ってきたら腹が減ってきたよお前よ。全く何か食うもん、食うもん持ってねえのかお前。ありません。全く何も持ってねえな。じゃあ何か寒さをしのぐもんねえのかよ。はい、ちょっと待ってください。カバンに入ってるのは何か出してくれよ。アロハと、うん、カイパンと、うん、シュノーケル。ハワイかお前。もうバカンス気分だろてめえよ。何してんだよ。誰を見てんだそれで。ちゃんとまともなもん持ってこいよお前。ペナントと木刀とキーホルダー。修学旅行かお前。どこで買ったこのお土産あるかお前。登山途中におったくよ。なんだお前、何も使えねえな。あった。いやでも先輩、僕もめちゃめちゃ腹ペコなんすよ。えなん、あ、そういえば俺チョコレート余ったぞ。食うか。いや俺甘いのダメなんだ。わがままかお前。ここで好き嫌いはダメだろお前絶対に。なんだよ。あ、そういえば魔法瓶の中にコーヒーが余ったぞ。飲もう。いや俺エスプレッソしか飲んで。わがままかってだから。飲めんやてね。なんだお前。もういいよ勝手にしろ。たく。でもこの後どうなっちゃうんすかね。大丈夫だ、必ず助けが来る。来るわけないじゃないですか。なんでわかんだそんなこと。まだ気づかないんすか。何がだ。先輩ね、すげえ嫌われてるんですよ。嫌なこと言うんじゃねえよてめえ。誰が嫌われてんだこの野郎。今日だってね、これじゃんけんで負けてきたんですよ。罰ゲームじゃねえかそんなの。罰ゲームですよ。罰ゲームですねえよこの野郎。絶対来るに決まってんだろうがお前は。何言ってんだよ。あ、どうした。今日は13日の金曜日ですよね。ああ、確かそうだったな。これは不吉なことが起こるぞ。もう起きてるよお前。真っ只中だよ今よ。今
これは分かるだろこの状況。まあでも雨に当たって体が冷えてきたな。おいお前まさか眠たいんじゃないだろうな。すいません、なんだか急に眠気に襲われて。バカ野郎、お前こんなとこに寝たら凍えてるぞ。もう我慢できない。何言ってんだよ。布団引いてパジャマに着替えなきゃ。自宅かお前。がっつり寝ようとしてんじゃねえよお前。あでもないつもの枕じゃなきゃ寝れねえんだよ。対策先かお前。枕もともねえよお前。気が持てよ気管を。大丈夫ですよ、本当に危なくなったらね僕はおならをします。スカンクかお前は。何なんだお前は。全く気を持ってやれよ。あ参ったな。でもこのままじゃどんどん眠くなる一方です。そうだな。なんかいいアイデア。そうだ、歌を歌って大声を出して眠気を吹き飛ばしましょう。そりゃいいな。よし歌おう。ねんねんころりバカ野郎お前は。なんで子守歌歌っちゃうんだそこで。お前寝ちゃうだろうかそんなもん。なんかもうとにかくまあ寝ちゃいけないように、まあとりあえず休まなきゃいけないな。そうですね。休むけど絶対寝ないようにお互い起こし合おう。わかりました。よし、はあはあ、寝た。大丈夫だ、起きてる。クラスで好きなやついる。修学旅行かお前。なんなんだお前。3番目から嫌な。うるせえよお前、この状況楽しんでんじゃねえよてめえこの野郎。まずい、ますます雨が強くなっちゃう。これじゃ降りるに降りれないな。まいったな。先輩寒いっす。え、ここへ死にそうだ。困ったな。よし、しょうがない。ほら、いや、これを着ろ。いいですよ先輩。遠慮する。いやいいです。いいから着ない。いやいいんです。俺のことは構わず。いいんですよ。なんでだ。オレンジ着るとデブに見えるから。おしゃれかお前。どうでもいい。いやですよ。しかもこれダセーし。ダセーとかいいんだよそんなの。これどこのメーカーっすか。いい一流登山メーカーだこれはお前。なんすかこのセーター。カシミヤだぞお前。そんなどうでもいいだろうが。まあでもこのままうじうじしてても始まんない。俺助け呼んできますよ。何言ってんのおいバカ。無茶すんなおい。大丈夫かこんな嵐の中。先輩。大丈夫ですよ、助かりました。え、本当か。助けが来ました。何だって。猿、犬、キジが。桃太郎かおめえ。いるわけねえだろそんなもんこれ。きびだんごか。誰がきびだんごかだってねえか。きびだんごじゃない。バカじゃねえぞこれ。きびだんごだろ、きびだんご。あ、雨が止んだぞ。よし、今のうちに降りるとき降りよう。よし、行くぞ。じゃあこっちから降りよう。な、先輩急げ。なん俺無理です。は、先輩一人で降りてください。何言ってんだお前。ここまで来たら一緒に降りる。お前まさか怪我してんじゃねえだろうな。お前足怪我したろ。どこで怪我したんだ。洞窟に来る前からです。なんで早く言わねえんだそんなこと。しょうがねえな、乗れ。無理です先輩。いいから。大の大人を担いで下るなんて自殺行為だ。お前ほっといていけなくねえだろ。乗れ先輩。すいません。で足は骨折か捻挫か。むくんでるんです。上司かってねえ。歩けそれぐらい。お前パンパンで。パンパンでじゃねえだろうかこの野郎。これじゃヒールも履けない。なんでヒールを履こうとしてたこの野郎お前。あ、救助のヘリだ。近くに着地したぞ。よし、これで助かったぞ。なあ、あそこまで歩けるな。無理です。なんでだ、むくんだだけだろうかお前よ。僕はヘリには乗れません。なんでだよ。高いところが嫌いなんです。わがままか。イミテーションナンバー18ハンカ&パーシー The 漫才。はい、ね、もう今年も残念で出させていただくということで、ね、いや嬉しいです本当にね。感謝しておりますけれども ね、まあでも2019年もあっという間にね、もう終わりですよ。終わりですね。早かったです ね、来年は2020年。なんかやりたいことありますか。やっぱりね、お笑いだけじゃなくてね、いろんな仕事やっていきたいんですよ。あ、いいじゃないですか。役者とかもやってみたいね。いいね。役者、ドラマに出たいです。ドラマね、はい、何のドラマがいいの。警察ものね。ああ、刑事ものね。ちっちゃい頃から見てきたからね。かっこいいね。いろんなシチュエーションがあるからね。そうそうそう、あの張り込みなんかいいじゃないの。張り込み、ね、犯人のアパートの前で何時間も張り込む、あれかっこいいね。お疲れ様です。お疲れ。星に動きはありましたか。なかなか尻尾荒らさんな。そうですか。長期戦になりそうですね。そういうこった。ま、一息つきましょうよ。おお、気が口じゃねえか。ちょうど腹減ってたんだ。コットンとメイク落とし。OL か。まず俺メイク落としちゃってんだよ。え、一息つくんじゃないの。いや、一息でメイクしてねえし、大体が。ああ、そうそう。腹減ってるから食い物出して。蒸し鶏のラビゴットソース、季節の彩り野菜を。フレンチか、おい。何コース料理食っちゃってんだここで。パパッと食えるもんだろ。ああ、ケフテですとメジメッキチョルバスです。これは何だ。トルコ料理です。いや知らねえもん持ってくんじゃないよ。知ってる食べ物をよこせ。ゆで卵とバームクーヘンです。口パサパサになんね。水分全部持ってかれちゃうから。飲み物ちょうだい。カレーです。太ってんのかおい。カレーを飲み物と捉えるのはデブだぞお前それ。いや違う、こういう状況で食うのあるだ、定番のあれ。ああ、パンと焼きそばです。挟んでこいよおい。焼きそばパンで持ってこい。ああ何やってんだ。焼きそばパンと焼きそばでかぶっちゃってんだよ。なんで焼きそばかぶって。食い合わせ大事だからね、うん、ここ。スイカと天ぷらです。一番ダメなんだよ。一番お腹壊しちゃうから。いや違う、パンちょうだい。残パンです。なんで残パンだよ俺。
いや違う、アンパンと牛乳。アンパンと乳牛です。牛じゃねえかよ。なんて牛、邪魔でしょうがねえこのやつ。いやいや、俺張り込みのシーンあんま好きじゃなかったからね。何よそれ、先言えや。じゃあ、あの取り調べなんかいいじゃん。いいね、迫力あって、ね、メス、オス、メス、オス、メス、オス、メス、メス、取り調べ見たことあんのかおい。ひよこのオスメス調べる取り調べって、お前刑事ドラマで見たことあ、で全然分かってねえじゃねえか。オスメス難しいんだ、首ばっかかしげて、うん、全然できてないね。いやいや、お前ね、俺はもっとね緊迫感のシーンが好きだったんですよ。何を、だから人質取って立てこもっての説得みたいなね。あの銀行強盗で、そうそうそう、あれ確かにいいね。あれいいでしょ、うん、おい現場どうだ、はい、銀行に人質20人取って立てこもってます。20人が、人質の内訳は男性が8人、女性が7人、お年寄りと子供が2人ずつ、まずい、それとライガーです。なんでだよ、なんでライガーとか出す。ライガーがマスクをかぶったまま銀行に入ってお金を下ろそうと思ったら防犯ブザーをされたそうです。もうライガー犯人じゃないかそれよ。はい、愛じゃねえ、打ちますか、打ちますかじゃねえんだよお前。ライガーとか出すのお前、緊張感なくなるから。皆さんライガー知ってますよね。いや違う違う、なんで受けないんですかみたいな顔してる。一回も受けたことねえんだこのくだりは。お前がどうしてもライガー入れたいってくらい入れたけども、このざまだよお前。いや俺が滑ったみたい。お前が滑ったんだよ。ライガーだ、ライガーじゃねえよ、滑ったのはライガー。ライガーだって急に出されてビビってるよ多分お前。なんで俺の名前がってなってるよお前は。全然受けねえじゃん。いいんだ、いいか、受けたことがないんだから。ここはもうしょうがない、もう忘れる忘れる、お前は。で犯人の特徴は何なんだ。赤い T シャツに下はすっぽんぽん、隣に小さなピンクの豚みたいなやつ。熊のプンさんだねそれ。なんでプーさんが現れてるんだ。撃ちますか、撃ちますか。街にクマが出てきたんじゃねえんだぞお前は。犯人の特徴、見た目は子供なんですが頭脳は大人なんです。こんなんだね、はい、こんなんですね。こんなんとは言ってねえ、名探偵コナンだっつってんだ。いいんだアニメとかが。犯人の特徴、イタリア系アメリカ人ですね。外国人反応か。ヒゲにオーバーオール、右手にキノコを持ってます。スーパーマリオだねそれね。スーパーマリオ、左手には星を持ってます。スターマリオだ、無敵で触ったら振ったもんだ。うるせえよお前。あれってゲームとかいらねえんだよ、ちゃんとした人間でやれめ。犯人の特徴は、キリストのような見た目でベルディのユニフォームを着てます。ラモスだねそれね。前世紀のラモス。いいんだお前、日本人でやれよお前。ラモスは日本人ですよ。そうだけど、ラモスは誰よりも日本人です。分かったよ、日本のために聞かせたんです。悪かったよお前。青い目の侍です。どんだけ好きだよラモスが。ラモスとライガーが好きです。なんでラモスとライガーが好きなの。もういいから、もういいよ。じゃあ犯人の要求は何なんだ。犯人の要求は、でかいしゃもじを武器に隣の晩御飯を見せろと言ってます。ヨネスケかよ。ここを世界遺産にしろと。ユネスコ、サワホマレを中心としたイレブン、ナデシコ、アミーゴ、メキシコ、サヌキうどん、シコシコ。わかんねえって。シコシコ。わかんねえって、それは。それはシコシコ。急に出てこないって。もういいよ、俺直接犯人と喋るから。おい犯人、今すぐ出てこい。明日で丸2年だぞ。何やってんだ俺ら。2年間もこんなやり取りしてんのか、お前。じゃあいいよな、犯人のお母さん呼ぶ。巻き落としみてね。犯人、お前の母さんが来てからだぞ。早く実施しろ。さもなきゃてめえの母さんぶっ殺すぞ。おめえも犯人みたいじゃねえかよ。いいから。目には目をです。おい犯人、お母さんが来てくれたぞ。お母さん、お願いします。あんたバカなことやめて早く出てきな。そしたらうちの年が出世できるんだよ。俺の母さんじゃねえかよ。久しぶりだね。久しぶりじゃねえんだよ。たまには顔見せるんだ。なんで俺の母さん来ちゃったんだよ。犯人の母さん。お母さん、お願いします。あんた、どうしてそんなグレちまったんだい、クソ太郎。名前のせいだよ。なんでクソ太郎にしたんだよ。おじいちゃんからからしら文字をもらって。お前、じいさんなんて名前だ、おい。クソ吉です。どういう一族だ、おい。何クソ残しで来ちゃってんだよ、お前は。いいから、ちゃんとして。お母さん、お願いします。あんた、今日晩ご飯いんのかい。のんきだな、お前。いかがでしょう。これ、新しいアシスタントの子を組んだね。うん。まだ来てないの。あ、どうなってんの。すいませんすいません。偉いの来たな、おい。君が新しいアシスタントってのは。本当にすいません。今日からアシスタントの鈴木です。よろしくお願いします。初回から遅刻ってどういうつもりだよ、それ。少しでも先生のことを詳しく知ろうと思って、先生のうちに上がり込んでました。空き巣か、お前。何してんだ、勝手に上がり込んで。いや、大丈夫です。返すものなかったんで。うるせえよ、お前。あるよ、いろいろ。何言ってんだ、もう。もういいや。とりあえず、じゃあ番組始めましょう。はい。本番いきまーす。5秒前。4、3、2、こんにちは。3時間6分クッキング。長えよ、おめえよ。何時間やってんだ、お前。3分だ、3分。3分クッキングです。はい。それで今日は何を？今日はね、カレーを作っていきますよ。え？私さっきカレー食べてきちゃった。知らねえよ、おめえの事情は。なんでお前に合わせなきゃいけねえんだ、俺は。食べたんじゃなくて飲んできたんだ。デブか、お前。デブの発想じゃねえか、カレーが飲み物なんて。カレーいきますよ、うん。美味しいカレー作りますからね、はい。やっぱりカレーはね、大人から子供までみんな大好きですからね。うん、2ヶ月前に別れた彼も、大好物でした。さあ、それじゃあね、材料の確認しましょう。まずはこれ、北海道産のジャガイモでございますね。彼も北海道出身だったんです。さあ、そしてですね、
こちら人参でございますね。彼は人参嫌いだった。うるせんだよおめえよ。何失恋話につなげてんだいちいちこの野郎。大丈夫です、私立ち直りました、ね。いや別に励ましてねえよ俺別に、はい、忘れろそれは今仕事に集中してくれよ。じゃあ材料確認もう一回しますよ、はい、ね、これが玉ねぎですね、はい、はい、でじゃがいもですね、はい、こちらの大きなじゃがいも。誰がじゃがいもだとね。何してんだこの野郎お前は、はい、こういったものを入れていきますからね、はい、そしてチョコレートも用意しました。はい、はい、チョコレートは隠し味に非常にいいですからね。え、合間にかじるんです。完食かお前。何チョコかじりながら番組やってんだこの野郎。入れるんだよ隠し味で、はい、じゃあ早速ね作っていきたいと思いますよ、はい、それでは先生下準備の方お願いします、はい、はい、まずはですねこの人参をさいの目に切ってってください、ね、ちょうど奥歯ぐらいの大きさですね、そしてねこの玉ねぎ、玉ねぎの皮を剥いてってください、ね、足の裏の皮を剥くように、はい、そしてこのチーズを粉状に削って頭のふけぐらいで汚ねえんだよおめえ。下手くそか、たとえ食いたくないわそんなもの。なんだお前は、ちゃんとやりなさいよ。あの細かく刻んだ野菜を鍋に入れて火をかけますね、はい、はい。そしてですね、あらかじめ炒めといたお肉をですね鍋に入れたいと思います。お肉を出してください。はい、はい、はい、こちらをですね。あれお肉が減ってんな。何なんすかね。おめえ食ったろこの野郎。おい何食ってんだ材料。毒味です。毒味じゃねえよお前。何やってんだお前、食うんじゃないよもう。もういいや。はい、じゃあこれで、お鍋にお水を入れていきます、はい、さあここからでございますよ。ここで先生のマル秘レシピです。はい、はい、隠し味にですね、はい、醤油を少々。醤油ですね、はい、はい、そしてすった生姜を少々。はい、こちら生姜。はい、はい、そして最後に日本酒を。はい、飲んでんじゃねえよお前。分かりやすい、分かりやすいな。おい分かりやすい酔っ払いかお前。これアップじゃねえよお前この野郎。何飲んでんだお前は。もういいや。でですね、ここでルーを入れます。ムーンにフィット。大芝かお前。なんでルー大芝やってんだ今。カレーのルー入れんだろうがよ、はい、カレーのルーを入れまして30分ほど煮込みます、はい、こちらがですね30分煮込んだものになります、はい、こちらですね、はい、そしてこちらが、お皿に盛ったものになります、そうですね、そしてこちらが、食べ終わったものです。走りすぎだよお前。いいんだよこんなことしなくてよ。煮込んだものだけでいいんだ。しまえよこんなものお前は。はい、すいません。はい、じゃあね、煮込みましたんで、はい、だいぶ良くなってきたから。じゃあ、開けてみましょうか。開けてみましょうか。うわー、この続きは CM の後。バラエティーか、お前。この後、カレーに何かが起こる。バラエティーかっつうんだよ。それじゃあ、またね。バラエティーかっつうんだよ。遅いなー。今日の撮影から、時代劇界期待の大型新人が来るって聞いてんだけどな。何やってんだろうな、あったく。父上の敵。危ねえな、お前。危ねえな、てめえ。何が父上の敵だ、この野郎。誰だ、お前。我は亡き家康公の忘れがたみ満腹丸じゃ。わけわかんねえんだてめえ。何が満腹丸だ。ただデブじゃねえかこの野郎。ははん、お前か。今日から来る新人ってのは撮影初日から遅刻とはいい度胸だなお前。いやいや違うんですよ監督。いやどうやってもこの寝癖が治んなくてね。寝癖じゃねえよこれお前。そんだけだろうがお前言ってるよ。何言ってんだお前。お前のせいでなベテランの役者さん待ってんだぞお前、はい、どうするつもりだ。とりあえず謝ってきます。当たり前だろ言ってこい。でそのベテランのジジイとババはどこに。口悪いなお前。ジジイババって何言ってんだこの野郎。楽屋にいらっしゃるよ。あんた言ってこいよお前は。ほんと最近のやつはお前。監督。なんだよ。ちょっと監督。なんだあの後ろの二人。うん。あれズラじゃないですか。当たり前じゃねえかそんなもん。時代劇なんだからカツラに決まったんだろうがお前。え、監督もハゲズラ。誰がハゲズラだよてめえ。ハゲズラちょびひげ。ハゲてねえだろお前この野郎。つけひげそれ。つけひげじゃねえよなこの野郎お前。俺は地毛でやってんだバカ野郎。おめえみてえのが大型新人は信用できねえよこれ。そんなに信じられませんか。おお。じゃあ華麗な剣さばきをとくとご覧あれ。おお、ずいぶん自信あるみてえだな。やってみろよほら。でやい。フェンシングじゃねえか。でやいってなんだそれ。お前フェンシングもよく知らねえだろてめえ。お前みたいなの付き合ってられねえわ。もうどうでもいい。さっさともう撮影始めるわ撮影。え？なんだお前。撮影できたら急に緊張しだしたのか。いやいや緊張なんかしてませんよ。してるじゃねえ。ただ心臓がドキドキして手足が震えるだけ。それが緊張すんだよ。お前それを緊張すんの。いや多分酒が切れたんです。バカ野郎お前。酒に頼ってんじゃねえよあったく。もう早速行くぞ。シーン35カット6、敵2人を切ってあと決め台詞父上の仇。これ。はい。分かってるな。分かりました。よし。じゃあすいません。早速ですがお願いします。いいかこの簡単なシーンだからパッと行くぞ。よーいアクション。いやーいやー。ここで決め台詞父上の肩叩き。親孝行かお前。なんで肩叩いちゃうんだ。肩叩きじゃねえ。ちゃんと喋れ。すいませんもう一回お願いします。すいません。何してんだ一発で決めろっつってんだろうが。すいませんねなんかたぶん簡単なシーンなのに。もう一回行くとこれで決めるぞ、はい、よーいアクション。いやーいやー。ここで決め台詞カツオの叩き。バカだろお前。
もう勇気ねえだろお前最初から。お腹減っちゃった。お腹減っちゃったじゃねえよてめえこの野郎。もういい縦のシーンあっただ。あ、じゃあ横のシーン。横のシーンとかじゃねえよ。縦横のシーンじゃねえ。縦ちゃんばる。何度お前説明しないよ。すいません、もう後ほどもう一回やりますんで。すいません、すいませんね、本当に。ちゃんとやれよ。お前のせいだよ、この野郎。何言ってんだ、この野郎。もういい。じゃあもうラストシーン先に撮っちゃうから。ラストシーン分かるな。ラストシーン。切られた仲間のとこ駆け寄ってって、はい、泣きながら最後を見とる。一番いいシーンだからな。はい、いや、バシッと決めろよ。はい。じゃあ行くぞ。よーい、アクション。そこで、振り返る。俺の人生いろいろあったけど、結構満足して。いや、人生振り返ってどうすんだ、お前。何言い出してんだよ。いや、違うよ。人生じゃない。人生じゃ振り返るだけでいいんだよ、ただ体を。1、2、3。停滞か、お前は。何やってんだ、こんなこと。もういいよ、じゃあ、もう振り返ったとしても、すぐ駆け寄れ。はい、駆け寄ってく。はい、はい、駆け寄って、まだ泣くなよ。まだ溜める、溜める。溜めて、溜めて。よし、泣け。赤ちゃんか、お前。赤ん坊かい。感情入れてもっとあるだろ、こう込み上げるものが、そうそうそう、そういう感じ。おいいじゃん、いいじゃん。おおっくろ森進一か、お前。まあ、はっきりおっくろさんって言ったろ。入れすぎだよ、てめえ。感情はもっと自然な感じで涙を誘う感じであるだろ。ああ、そういう感じだぞ。ああ、いいね、いいね。おいよ、うん、うん。マスカラが女子高生か、お前。女子高生じゃねえか、マスカラなんて、お前は。女子大生だよ。わかるか、この違い。女子大生だろ、お前。なんで監督の頭殴ってんだ、この野郎。お前、意外しろよ、俺。ちょっと照明さん、この電球守って。誰が電球だってね。首だ、おめえみたいなやつ。おめえのどこが大型新人なんだ。いや、名前が大型新人なんです。いや、やこしいな。やっぱりな、単身赴任で誰もいない部屋に帰ってくるってのは寂しいもんだな。うん。さーてと、今日も一日疲れたし、風呂でも入って寝るか。しゃ。誰だ、おお。私が誰だかわかる。誰って俺の奥さんだよ。クイズか、お前。何がピンポンだよ、お前。しめんどくせえことしてどうしたんだよ、お前、急に。わざわざ東京から大阪まで来たの？ええ。なんだ、来るならお前駅まで迎えに行ったのに。それじゃ証拠がなくなるでしょ。証拠？浮気の証拠よ。お前来ていきなり何言ってんだよ。お前浮気なんかするわけないだろ。どうかしらね。じゃあ何よ、このワイシャツの襟の黒いシミは。汗のシミだろ。黒いシミつってんだから、お前シメるみたいにいいんじゃないよ。じゃあ何よ、この鼻をつくようなワイシャツの激臭は。俺の体臭だろうが。あんな臭かねえよ別によ。あなたはちょっと太った？そう？まさか誰かが料理を作りに来てるの？そんなわけないだろう。来てるんでしょう。原付でお金持ち持って。出前か。30分以内に来るんでしょう。ピザ屋立つんだよ。来るわけないだろう別に。それよりあなたちゃんとしたもの食べてる？ちゃんとしたものはなかなかない。食べれてる？いやいや、まあまあ食べれてるは食べれてるけどもな。ボスに隠れて餌を他の場所に移して食べれてる。猿山か。なんだボスとかお前、お皿とか。あるわけねえだろお前、普通に食ってるよ、うん。そうだ。あなたのためにね。これ持ってきたの。うわぁ、久々だなお前の手料理。あれ？中身は？大変だったよ、この弁当箱作るの。弁当箱作ったんだよ。わかったお前。中身作れよ。いらないよ、こんなのよ。何やってんだよ、いきなり来て。あれ？あ？あなた、服の趣味変わったんじゃない？いや、変わってないよ、別に。だって昔は赤いシャツにオーバーオールだったじゃない。マリオか！マリオじゃねえか、これじゃよ。こんな格好するか、俺。私以外の誰が追っかけてんのね？追っかけてねえよ、お前。追っかけてるんでしょう、キノコ。マリオかってだから。追っかけてどうなの？一気増えんのか、俺。わけなくねえだろうが、お前。何言ってんだよ、お前。あや。だって、あなた、いつも仕事仕事で。いや、しょうがないだろ。それはお前のためでもあるんだからさ。大体あなた、仕事と部屋とワイシャツと私、どれが大切なの？選択肢おかしいだろ、お前。部屋とワイシャツいらねえだろうがよ。何を言ってんの？落ち着けも座れよ、お前さ。まったく、俺が浮気なんかするわけないだろ？なんでそんなこと言うんだよ、お前。そんな顔も可愛いな、お前は。
言ってんだよ。だって全然構ってくれないじゃない。いやそれは悪かったけどさ、仕事が忙しくてなかなか連絡とかできなかったんだって。どうだそっちは、なんか変わったことないかな。そうね、亀の太郎がちょっと大きくなって餌の量が増えた。ああそうかそうか、そんなもんか。あとトイレのショーの流れが悪くなって全部台で流した。そんなもんだな、うん、あそうそう、あと家が火事で全焼した。先言えよ。一大事じゃねえかこれよ。ファイヤー。ファイヤーじゃねえよお前。何軽い流れで言ってんだお前。大丈夫かよそれよ。ちょっと何よこの長い髪の毛。はあ、まさか毛が生えてきたの。生えるか。何もビューと生えんだよ。もうオレンじゃねえよこれ。あなたのじゃないの。じゃあ誰のよ。誰が来たのね。いやいや違う、あなた。いや誰が来たのよ。分かったわ。何、山下達郎ね。来るわけねえだろ。なんで山下達郎だよ。山達が来たのね。山達って言うのお前。友達来たかしねえよ。怪しいわね。いや怪しかない。どうか怪しい。いや別に、ああ何よ、なんで歯ブラシが2本もあんのよ。買い置きしてただけだよそんなもん。ますます怪しい。ああなんでスピーカーが2個もあんのよ。大体2つだろそんなもん。そんなことあるだろスピーカーなんかお前。ああこの写真の女誰よ。お前だろどう見ても。お前っけろお前だろお前よ。何ああ何この名刺、女の名刺じゃない。いや取引先だろ、会社名も書いてんだろ。え佐藤美穂。佐藤さんだよ。この女だけは絶対ダメよ。はこの女はね、あなたと血を分けた兄弟なの。昼ドラか。何だよ急にドロドロしやがって。この辺どっかに隠れてるね。隠れてる、ね、出てきなさいこのメス豚。昼ドラかせだよ。何なんだよお前。桜はワキワキってよ。いかにしろよ。俺はな、神に使ってもな、浮気なんかしてねえよ。お前を愛してるからだ。ごめんなさい、私もあなたを愛してるわ。だから心配になってこんな風になっちゃったの。分かってくれりゃいいんだ。でもごめんな、俺が家を開けたばっかりにこんな心配かけて。今後はちゃんと連絡してさ、お前に心配かけ。もしもし、あ、たかし、私、うん、うん、全然大丈夫、今一人、うん、え、マジで会える？わかった、いつものホテルのロビーね、はーい。おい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 、お前まさかその電話浮気してんじゃねえだろうな。浮気してんのかい！離婚！Oh, my God.
Massive.
ますよろしくお願いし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 ますよろ
Oh, my God.